はい、皆さんこんにちは。レクセンに講師の赤木です。入門講座の民法の第1回始めていきたいと思います。春生の方ですね、どうぞ、1年間と超ロングランでありますけどもね、どうぞよろしくお願いしたいなというふうに思っております。それからまあ、春生以外のね、秋から始めた方、冬から始めた方ね、引き続きどうぞよろしくお願いしたいと思います。まあ今日はね、まだ民法の第1回目ということで、まあちょっと軽めにね、やっていければいいかなと思っておりますが、まあライブの方、いきなり午前午後のロングランでね、6時間の講義ということで、多分ですけれどもね、午後の3時から4時ぐらいにかけてね、非常に眠い時間帯とかね、しんどい時間帯来るとは思います。まあ、大体ですけれどもね、3週間、4週間ぐらいすると体が慣れてくると思いますんで、ちょっとね、カフェイン入りのものとか、あるいは冷たい飲み物とかね、そういったものをご用意いただいて、まあ、ちょっとね、午後の時間乗り切る体力ね、これまずちょっと早めにね、つけてもらえたら嬉しいなというふうに思っております。はい、早速ですけれどもね、民法の1回目ということで、今日扱っていく内容、まずちょっと持ち物等の確認ですね。毎回ちょっと使っていくテキストが、このセブンサミットテキストになりまして、まあ、一応民法は全部で3冊になります。で、1から2、3という順番でね、やっていきますんで、まずは当面テキスト1ですね。これ持ってきていただけたらそれで十分かなというふうに思います。あと、それ以外に使っていくものとしまして、今日ライブの方ね、一式、ちょっとね、全部で7部ほどで、ね、あったかと思いますけれども、まずは、民法レジュメの1と2ですね。これテキスト1と2に対応してませんのでね、テキスト1がレジュメ1で、テキスト2がレジュメ2となってませんので、とりあえずまあね、ちょっと両方とも毎回持ってきてもらうというふうにしといた方が安全かなというふうに思います。それと復習用教材の1、2というね、これも入ってるかと思いますが、これはまた使い方は今日の一番最後にね、お話ししようかなと思いますんで、ちょっと一旦置いといてください。はい、それ以外にも、ライブの方には、課外ゼミの予定と書かれたペラ1のやつと、課外ゼミの、民法の問題というね、一応民法では延べ4回ほどですね、練習問題解いてみるというね、そういう回を、まあ、ライブの方は午後の、講義終わった後のね、15分後ぐらいから30分ほどというね、これ予定しておりますんで、また日程と、それから問題ですね、ちょっとこちらの方でね、確認してもらえたらいいでしょう。これもね、その必要になる時に見ていただければ結構です。はい、あとなんかよくわからないね、Excel の表の、レジュメが入ってるかと思いますが、これもまあ、大体4回目、5回目ぐらいでね、お話をする機会が出てくると思いますが、まあ、結構ね、今日、から始めていく方にはね、何のこととなると思いますが、まあ、民法の条文、民法の問題といいますかね、民法の、まあ、学習というのは条文がめっちゃ大事でね、で条文番号が早く出てくるというのはすごく大事なところになってきまして、まあ、条文番号が出てくるようにする練習みたいなね、そういうまあお話であります。で大事なものを AA ランクで、次に大事なのは A ランクで、まあ、覚えてたらラッキーかないのが B ランクということでね、まあ、できる限り AA ランクの条文番号ね、精度と条文番号がピタッと一致するね、そういうふうになってもらえるようにね、ちょっと練習で使ってもらえたらいいかなと思いますが、まあ今すぐというね、そういうものじゃないかなと思ってください。はい、ということで、まあ全部で7部ほどね、ライブの方はレジュメの方がありましたが、とりあえず当面ですね、レジュメの1ですね、こちらの方をね、使ってもらえたらまあ大丈夫かなとは思います。はい、ということで、まあ一応ね、今日は1回目ということで、まず冒頭の15分ぐらいがまあどういう講義していくかというね、その講義の進め方のお話と、それからまあテキストにね、ちょっと入っていって、徐々にまあ学習、民法の学習をやっていくと、まあそんな流れでね、やっていきたいなと思います。はい、早速ですけども、レジュメ1ページちょっと開いていってください。はい、まあ、一応レジュメの1ページに、まあ、冒頭にいきなりマーカーのね、お話が書いてありますけれども、一応、毎回ですね、私のクラスではテキストとかレジュメにマーカーを引いていただくというね、そういう時間帯が必ずあると思ってください。でその際に、まあ、できたら5色あるといいです。で5色ない方はね、もう自分で、ボールペンの色で工夫するとか、波線、斜線とかで工夫するとかね、いろいろやっていただいたら結構かなと思いますが、とりあえずは、マーカーですね、5種類を一応ね、今日早速使っていくと思います。で、まず一つ目の種類として解説というね、言ってますが、まあ、解説チェックと呼んでいきます。でここはもう覚えなきゃしゃあないよっていうね、そういうところになってきまして、そこは解説チェックという指示をしていきます。色としては黄色をね、お勧めしてますけども、まあ、好きな色使ってもらって結構かなと思います。はい、でそれ以外のところですね、2つ目以下、一緒、全体構造編では多分1色目しか使ってこなかったと思いますが、2色目以下ね、結構今日から使っていくかなと思ってください。で2色目以下使うところってどんなところというと、考え方が分かれるところと思ってください。大学生の方だとね、大学の授業なんかだとね、学者の先生は A 説取ってて、で判例は B 説でとかね、そういう講義を受けたりすることもあると思うんですが、そういうふうに考え方が分かれるところについて問題チェックというね、そういうふうに指示をしていきます。でこの問題チェックは練習問題なんかにもね、付していったりしますので、まあ、とにかくここの問題チェックというのが来たら、これから頭を使うモードにしようというね、そういうふうにしてもらえたらいいかなと思います。まあ、覚えるというね、そういうモードよりも考えるというね、そういうモードに切り替えてください。まあ、これが問題チェックの指示と思ってくださいね。でこの問題チェックについてはオレンジじゃない緑ですね、すいません、緑色ね、お勧めしておりますが、まあ、好きな色でも結構かなと思いますね。
はい。で、この、考え方が分かれるところについて、まずですね、論文の答案では自分の立場を書かなきゃいけません。自分の立場について上から4つ目、結論チェックというふうに言っていきますね。その考え方が分かれるところについてのおすすめの考え方、結論チェック4つ目ですけれども、こちらはピンクをおすすめという感じであります。で、この結論チェックを、したところについては必ず理由があります。いいですかね、法律学全般なんですが、これから皆さん学習するものについてはほぼ全て理由があると、こう思ってください。だから何かおすすめする結論があるとしたら、そのおすすめする理由があると、でその理由付けのところを理由チェックとね言っていきまして、オレンジ色をこれをおすすめしているところになります。はい。で、まあ、民法ではあんま使わないと思いますが、考え方が分かれるところのうち、他説、5つ目ですね。他の考え方でも、まあ、参照したらいいんじゃないのっていうね、これは他説チェックと言いますけれども、まあ、それは、お手元の、マーカーのその他の色で結構かなと思いますが、まあ、紫でもね、あるいはこう、水色でも、茶色でもね、いいかなと思いますが、まあ、あんま茶色はおすすめせんかな。茶色ってね、結構目立つんでね。で、しかも、こう、下の文字が隠れたりとね、そういう弊害もあったりしますんで、なので、まあ、水色が一番おすすめかなというね、そういうところであるかなと思いますね。はい。ということで、まあ、5色のマーカーも一応毎回ですね、持ってきていただくということで、ちょっと持ち物としてね、毎回テキスト、それから、先ほどのレジュメですね、それと、マーカーと。で、それ以外にも、全体構造編でちょっとね、種類とかおすすめしたものがありましたけども、6本必ずね、持ってきてください。最近の方はね、そのスマホで6本引くというね、そういう人がたまにいますけれども、紙媒体でやった方が、いろいろと書き込めたりするし、覚えやすいというのがありますんで、なので、必ずね、紙媒体の6本、こちらの方を持ってきていただくというふうにしておいてください。で、あとは持ち物としましてね、あったらいいよっていうのが、まあ、板書が結構たくさんありますんで、板書用の付箋ですね。結構ね、ダイソーなんかで大きめの付箋売ってたりすると思うんですけれども、それを、まあ、板書用ということで、ちょっとね、そこに板書書き込んで、テキストに貼り付けるというふうにすることで、情報の散逸散乱ですよね。これが避けれると思いますんで、とりあえず、板書については、まあ、付箋に貼る、ね、付箋に書いておくという感じするのがいいかなと。あと、まあね、早口が3時間続きます。結構ね、疲れてくると思いますけれども、そういう疲れた時用に録音しておくと安全ですので、ね、IC レコーダーとかね、あるいはこう、携帯の録音機とかね、それでも結構ですので、まあ、とにかく録音したい方はどんどん録音してもらったらいいかなというふうに思っております。あと、まあね、女性の方には、ここから先の季節ですね、クーラーが、調節量を効いてるんですけども、効く日と効かない日がね、どうもありますね。効く日はね、がっつり寒いということになりますけども、効かない日はむちゃくちゃ暑いと。まあ、そういう意味で、ちょっとね、薄い上着でね、ちょっとこうね、羽織物ですね、それ持っておくと、女性の方特にね、いいかなという感じはします。もちろん男性の方もね、もちろん同じように、ちょっとクーラー効いて寒いわ、という時のために、薄手のね、なんかこう着るものとかね、スカーフとかね、そういったものを用意していただくのもありかなというふうに思います。はい、ということで、まあ一応毎回の持ち物についてね、ちょっとお話させてもらいましたけども、まあ、とにかくね、6法と、それからテキストとレジュメ、もうこれ絶対だと。あと、まあ、マーカー忘れてもね、ちょっと悲惨かなと思いますんで、とにかくそれらね、必ず持ってくるようにしておいてください。はい。で、このような、まあ、マーカーする趣旨、理由なんですけどもね、レジュメの1ページ、表の下のところになりますけれども、復習の時の頭の使い方が変わります。で、黄色の解説チェックしたところについては、とにかく納得した上で覚えようというね、そういう作業をしてもらうという感じになるかなと思いますね。まあ、結構大事なところなんかはね、ランクを上げますんでね、まあ、この後に話する、ランク付けですね、これも参考して、とりあえずね、大事なところについては、まあ、黄色のところはしっかり覚えようというふうにしてもらったらいいかなと思います。で、それ以外の色については、まずは覚えるじゃなくって、考えて納得する、これを最優先にしてみてください。考え方が分かれるところについてはね、はっきり言って普通にあるわけなんですけども、それ全部やっていくともうキリがないので、大事なところだけでも結構ですが、とりあえずチェック入れたところについて考えながら納得するというね、そういう作業をしてみてください。あ、こういう理由からこういう結論が出るのかとかね、あ、こういう結論するにはこういう理由がいるのかとかね、そういうふうにまあ納得をするというね、こういう作業がまあ解説チェック以外の色、ね、そこの復習の時の頭の使い方と思ってください。で、覚えたかどうかはまああんまり気にしないでくださいね。始まったばっかりの民法1回目ですからね。だんだんとやっていくうちに覚えていくものも当然出てきますんで、なのでとにかくね、まずは復習の時には納得する、これはもうね、終わったら1回も OK というふうに持っておいてください。で、その復習の仕方とかについては今日の1回目のラストでまたね、お話をしますんで、とりあえずはまあ復習の時ね、納得する、これはまずはね、第一の関門というふうに持っていただければいいかなと思います。はい。とりあえずまあ繰り返すですね。これ意外に大事ですね。まあ1年通して復習10回くらい繰り返しているとね、大体のところはね、問題解けてくるという感じになってきますんで、まあとにかく復習は繰り返すというふうにやっていただけるといいんじゃないかなと思います。はい。
あとは、まあ、学説についてのお話が丸のになりましてね。まあ、全体構造編でも言いましたけれども、いわゆる論点ね、考え方が分かれるところを論点と言うんですけれども、そこの論点ばっかりやっても仕方がないしね。で、論点でも大事なのは何かというと、おすすめする考え方です。で、皆さんはこれ、自説、判例になっていると思っていただいて結構です。ほぼほぼ判例ですね。9割5分型ね、判例をおすすめしますが、それ以外の学説ははっきり言ってゴミです。ね、いいですかね。判例は神、学説はゴミってね、言いましたけどもね。そこはほんまにね、この司法試験で大事なところになりますんで、判例は神、学説はゴミともね、もう自分に言い聞かせてね、勉強してもらったらいいんじゃないかなと思います。はい、ということで、まああまり学説には深入りしないでくださいね。深入りするなというね、そういう指示もしていきますんで、まあ深入りするなといったところはもう読まないも一つのね、選択肢ですんでね。あるいはこうね、マークとしてこの後言いますが、 T マークってね、シンキングというね、英語のシンクってありますね。あれの頭文字 T、 これを取って T マークつけるね。これはもう覚えなくていいぞっていうね、そういう指示のところと思っていただいて結構です。はい、ということで、まああとランク付けについてお話をしていきたいと思います。一応私のクラスね、1年間、ずっと何を意識するかというと、論文を意識します。で、まあ、いきなり皆さん論文書けて、書けるわけないんでね、そこの論文書けるようになるための訓練をする。これが入門講座と思ってください。で、その論文で、出るよというところが、WA、A、B、ここまでと思ってください。ね、C、D については出たとしたら、まあ、ある意味氷河期が来たというふうに思って諦めるというところでもありますけれども、まあ、とりあえず B までがもう超重要というふうに思ってください。とりわけ WA、A ね、ここが超重要ですので、で復習の時にはここを最優先と思ってください。で、 B ランクはやや難しいです。やや難しかったりやや細かいというね、そういうところがありますんで、 B ランクについてはね、余裕があればやる、余裕だければちょっと飛ばすって、ね、それもありかなと思いますが、とにかく B ランクまでが超重要というふうに思っておきましょう。で、択一専用担当試験ね、専用になってくるのが C、D になりまして、まあ D ランクとは言わずもがな、なんとなく想像つくと思いますが、どうでもいいというところになりますんでね、択一でも優先順位低いのが D ランク、でその中で択一でも優先順位高いのが C ランクというふうに持ってください。まあ概ねですけどもね、実は択一も B ランクまでのところで6割ぐらい取れるんでね、なのでまあはっきり言って B ランクまでのところはもう本当に司法試験では重要箇所というふうに思っていただけるといいんじゃないかなと思います。はい、あとは復習の仕方について、まあ、括弧の3番ですね、覚えなきゃいけないね、そういうふうにまあ自分にプレッシャーかけてしまうとちょっとなかなかね頭に入ってきにくくなると思うんで、とにかくこれは復習繰り返す、これを大事にしておいてくださいね。とりあえずまあね、1回2回で覚えられないと、まあそれは人間ですしね。で、しかも民法の20回でもやればね、民法2回目3回目やったことなんかもう抜けてると、これもそう仕方がないところなんで、なのでまあとにかくね、全体を何回も回すというね、それを意識していただけると一番いいんじゃないかなとは思います。はい、まあ焦らないことです。いいですかね、皆さんロングランですんでね、今日春のね、春生の方始まりましたけどもね、来年4月末までね、入門講座続いていきますんで、まあそういう意味で超ロングランなんでね、慌てず騒がずという感じでね、じっくりとやっていくという感じにしてみてください。はい、早速テキストに、じゃない、レジュメ2ページ入っていきましょうか。はい、民法の注意点というところで、まあ民法のテキスト皆さんね、送られてきて、うわ、3冊もある、めっちゃ分厚いってね、そう思った方いると思いますけれども、はっきり言って確かに膨大な量になるんですけれども、ポイントを絞ります。で、皆さんにはポイントの絞り方として、まずはランク付けでの絞り方、それと、その中でもマーカー引いたところが超大事ということでね、そこにまずは焦点絞ってください。で、そこは実際どういうところになるのかというところなんですが、ちょっと全体構造編見た方はその復習にもなるんですが、民法って、ほぼほぼ、条文が、綺麗に整っています。で、条文というのは、まあね、どんなものが書いてあるかと言いますと、一定の必要条件が揃ったときに、一定の結果、法律効果と言いますけれども、これが出てくるよという、こういう構造になっています。例えば、契約で騙されたという要件があったと。騙された場合にはどういうことができるかと、取り消せるというね、そういう感じでね、要件効果というふうに条文はなっています。で、この条文の学習する際に意識しておいてほしいのは、どこまでが要件で、どこが効果かというね、要件と効果は何なんだというところをね、ちゃんと考えていくというところができるようになっておいてください。で、プラス、条文には作られた理由がありまして、これ書いてません。趣旨というふうに言っていきますけれども、作られた理由ですね。はい、これを趣旨と言っていくんですけれども、そこも条文の学習の際には意識しておいてください。だからまあ大事な AA ランクの条文ですね、読んだときに、あ、この趣旨なんだろうとかね、それは自分で条文読みながら考えるというのができるといいですね。で、先ほどまあ、ね、軽く、言いましたけども、騙されたら契約は取り消せるというね、こういう条文があるんですけれども、じゃあそれ何のためにあるかっていうと、それは騙された人かわいそうだからですね、騙された人のまあ一応保護をしましょうとかね、そういうのがまあ趣旨になってきたりするというところで、まあこのらの条文の学習の際には、要件効果趣旨
ここをね、大事にしておいてください。で、あとはプラスアルファで、いわゆる論点になってくるところについては、判例というところがね、追加で学習するべきところと。はい。ということで、まあ、条文には要件効果というね、そういう構造でできてるよ。で、その条文には作られた理由がありまして、そこもちょっと学習対象だよ。で、かつ判例があれば判例ももちろん学習対象だよ。というね、そういう感じで、まあ、条文を中心に学習するというね、こういう感じでやっていただけるといいかなと。で、条文って無味乾燥でね、あまり面白くないところもたくさんあります。で、面白くないところをね、面白くするようにできるだけ頑張りますけれどもね、そこの際、もう少し視点変えると、ワクワク感が増します。で、どういうことかって言いますと、この効果のところっていうのは、これ言い換えると、言いたいことになってます。当事者からすると、トラブルになった時にこういうことを言いたいというのがあったりするんですね。この言いたいことが実はその効果というところになっています。で、その言いたいことが認められるための必要条件。これがまあ、要件ということになります。だから言いたいこととその必要条件というね、こういう意識を持って勉強を法律やっていくと、意外にね、あ、こういう時に使うの、なるほど、なるほどということで、いろいろとね、学習がどんどん深まっていたりするところでもありまして、まあ、条文の学習する際には、まあ、要件効果大事だよとありますが、効果のところは言い換えると、当事者の言いたいこと、これにつながってきます。で、その言いたいことと、それを、基礎付けるための必要条件が要件と言われるね、そういったところになりまして、まあ、これを、民法ではね、千何十条とありますけれども、その中の大事なところの200条、300条あたりをね、しっかりと学習するというぐらいになってくるかなとは思います。はい。ということで、まあ、条文の学習ね、要件、効果、趣旨、判例ね、このあたりを中心に学習するぞというね、そう思っていただけるといいでしょう。はい。まあ、他の予備校のガイダンスとか受けた方はね、もしかしたらわかる方もいるかもしれませんが、他の予備校ではね、どうしてもこのね、判例になっているところ、いわゆる論点ですね。この論点に関する学習が非常に分厚かったりするんですが、そこだけやっても論文書けませんからね。ここのいわゆる、判例論点ですね。論点になるところはもちろん大事なところでありますけども、メインは条文なんでね、そこを大事にした学習というふうにしておくといいかなと思います。まあ、いわゆる論点の論証パターンで文章を暗記するとかね、そういう勉強方法をやってる方が結構いるんですけども、まあ、それやってる方ね、大体の方は苦労してますね。まあ、ごく一部のね、頭の切れてる層はね、そらそらね、合格する人もいるでしょうけども、まあ、はっきり言ってね、この論証パターン勉強するってのは、どっちかっていうとね、やめといた方がいいね。とりあえず、まあね、なんていうかな、京大とか東大とかね、一部のこう飛び抜けたね、そういう頭のやつは、まあ、それはそれでいけるかもしれませんけども、普通に勉強しようっていう方にはちょっと苦しいね、これが論証パターンの暗記かなと思いますんで、なので、これはもうね、おすすめしないぞと、ということで、まあ、ここはね、ちゃんと条文の学習だっていうね、そこを意識しておいてもらえたらいいかなと思います。はい、ということで、丸締め2ページまでね、駆け抜けてきましたけれども、さあ、ここから先ですね、皆さん論文、民法でもね、論文のことをすごく意識しながらね、やっていく形になります。で、今日も早速なんですけどもね、論文の問題の解き方を踏まえて判例なんかを見ていくいうのが出てきますんで、レジュメ3ページ、民法の中身に入るよりも先に解き方を皆さんにお話しします。そこから入った方はね、おそらく民法の勉強しやすくなると思いますんで、とりあえずレジュメ3ページ、こちらの方に進めていってください。すみません、非常に私汗っかきでね、すごい前見てるなんかすごく汗だらだらかいてね、見苦しいとかね思われるかもしれませんが、ちょっとその辺ご容赦ください。できる限りね、汗をかかないようにはしたいんですけどね、どうしてもちょっとこうね、代謝がいいのかどうかね、ちょっと汗っかきなところ、その辺ちょっとご容赦いただけたらと思います。はい、早速ですがレジュメの3ページ、ちょっと進めてみてください。とりあえずまあ論文ですね、この解き方を踏まえた学習っていうのがなぜ大事かっていうのがね、これ一番のところに書いておりますけども、まあ民法だけでも千何十条あってね、千何十条をバラバラに1個ずつ覚えるなんてのはやってくるとね、おそらくですけども、いざ問題解こうという時にどうやって使うのというふうになってしまうんですね。で、ここを使い方を踏まえて学習するということによって、いきなり論文、あ、書けそうだなというね、そんな感じになってくると思います。まあ、ここですね、よくあるのは、1年目の入門講座受けました。で、2年目になって論文解きます。あれ解けません。どうしようと。こういう、まあね、この1年目の入門と2年目の論文がつながらない学習ね、これやってる方非常に多いんですけれども、それではやっぱ効率悪いんで、2年目で問題がガンガン解けれるように、1年目でね、ちゃんと、問題とかを解けるようなインプットしていくと。ここをね、大事にしていってください。で、その民法の問題解き方というのが、まあ一応3ページの2番ですね。こちらの方になっていきます。早速ちょっと解説していくね、やってもらおうかなと思いますが、民法の論文、どんな問題出ますかというと、現状の司法試験、予備試験、それから国家公務試験とかも含めてもね、ほぼほぼこんな感じです。丸の1、よかったら解説していくと入れておいてください。ほぼ、市民間のトラブルに関する事例問題。になります。で、括弧書きも入れておきましょうか。ほとんどが契約に関すること
ということで、契約に関する事例問題、これがもう大半の取材であるというふうに思ってください。で、これ紛争っていうのはね、一人で生活してたら起きません。ね、無人島で一人で生きてたらね、誰とも喧嘩なんか起きませんけれどもね、それでは人間生きていけませんのでね。で、人間というのはまあ基本的にまあ複数人で生きると。で、複数人生きる中で絶対喧嘩が起きるわけですよ。で、その複数人の出てくる当事者の立場で物を考えると。これがすごく大事になってくると思ってください。はい。ということで、丸の1、2行目の後半解説していくのまた入れといてください。事実に即して登場人物の立場でどのような主張をできるか、検討する事例が多いということで、まあその当事者の立場でどんな主張したいかなと、これを考えるね。で、主張したいことができるかどうかを検討するということで、先ほど出てきましたけども、早速もこれなんですよね。当事者の言いたいことを、まず効果を思い出せと。で、その効果を基礎づける条文から、その必要条件を引っ張り出して、で、その必要条件揃っているかどうかを論じてください。みたいなね。そういう感じの問題がほとんどになってきまして、そういう意味で、まあ、ここね、条文というのは要件効果だと、効果は言いたいことに繋がってるぞっていうね、そこをリンクさせておくとね、論文の問題が非常に解きやすくなってくるというふうに思ってください。はい、とりあえずもうこの当事者の立場でどんな主張できるか、まあ、これを検討します。で、一応パターンとしては、おおむね二つにね、分かれる感じでして、丸一。第二段落、ここちょっと解説していく伸ばしておいてください。パターンとしては、どのような請求主張をすることができるかすべきかという主張、請求主張型。それと丸の二、法律関係論ぜよという法律関係型があるんですけども、法律関係論ぜよって言われて何論じたらいいのか分かる方ね、それはなかなかいないと思いますね。で、この法律関係論ぜよと来たら、主張反論が複数あると、こう思ってください。一つとは限らずに、複数の主張反論があると。こう考えてもらえたらね、この法律関係型は分解しやすいかなと思います。なのでまあね、法律関係論ぜよとみたいな問題が出てきたら、当事者の立場でね、主張、請求なんかが二つぐらいあるんじゃないかと。あるいはね、請求一個でも反論が三つとかね、そういうのが起きたりするんで、そういう意味でまあ複数の検討課題があると。これがまあね、法律関係型だというふうに思っていただいたら結構かなというふうに思いますね。はい。ということで、まずは、パターンとして主張請求型、ね、請求主張型と法律関係型ありますが、とにかくまあ主張とか請求に分解すると、そこをね、大事にしてもらえたらいいんじゃないかなと思います。はい、じゃあどう解くかなんですが、まあこれ全科目ほぼ共通っちゃ共通なんですけどね、丸のに続けて解説してくれておいてください。全科目共通ではあるけれども、法律はほぼ要件効果という形式で成り立っていると。で、請求主張を言いたいことは効果。で、検討するのはその効果を生む要件に該当する事実があるかどうかと。はい。そこまで解説してくれると、問題の解き方というのが大体見えてきます。どうしたらいいか、中と次のページですね。早速進めていただきまして。はい。解説ちょっと入れておきましょうか。で、まずこれ大事になってくるのは、事例の把握です。事例の把握っていうのは国語力でありましてね。高校卒業程度の国語力があれば大丈夫ですからね。なので、まずは手順1。よかったら解説してくれておいてください。人間関係図と時系列を正確にメモする。ということで、はい、まあ、一応とりあえず問題、どんなに短い問題でも5行ぐらいの日本語で書いてありましてね。で、その間で、こう、おつ、へいとか3人出てきて、そこでトラブルを起こすんですよ。で、その、こう、おつ、へいの間でどういうことがあったかというのをまずは整理するというね。そこをまずは大事にしてもらえるといいかなと思います。まあ、今日早速やっていきますんで、大体ね、民法の6回目、7回目ぐらいまでで、大体こんな手控え作るのかなとかね、その手控えの作り方のコツというのは大体分かってくると思うんで、まあ、焦らずにやっていただいたらいいかなというふうに思います。で、その、まずは、人間関係図整理した。次じゃあどうするかっていうと、紛争には必ず原告になる人がいるんでね、そこにまずは思いを至らせるということになります。手順に次に返してくれておいてください。原告の気持ちになって言いたいことを考え、その言いたいことを基礎づける要件満たされるか否かを検討すると。はい。ということで、まあ、言いたいことを考えろっていうね、そんな感じになるんですが、まあ、ここの民法での言いたいことは、ほぼ、物件と債権という話になってきましてね。まあ、今日ね、また物件とは何か、債権とは何かと話しますけれども、物件的な言いたいことは何か、債権的な言いたいことは何かとかね、そこのまず大きな引き出しができるとね、すごく、有利になってくるかなとは思います。はい。だんだん慣れてきますね。これもね、まずは原告の言いたいこと、物か債権か、ね、その辺、まあ、事例見たら大体分かってくるという感じになるかなとは思います。はい。で、これ、原告の言いたいことで終わることはまずありません。で、基本的に手順3、ここまでは必ず行くかなと思ってください。で、手順3、次に解釈伸ばしておきましょう。反対当事者の気持ちに立って、まあ、いわゆる被告ですね、反論したいこと、これを考えて、で、ちょっと飛ばしますが、反論基礎づける要件満たされるか否かを検討すると。
で、すいません。ちょっと、手順さんの、過去書き、非認可抗弁かとかね、抗弁であればという言葉書いてますが、ここは民訴まで行ってから戻ってください。ここ民事訴訟法ですね。これを、意識した皆さんには民法の問題解いていただくんですけども、そこは民訴をちゃんとやらないと、ここの正確な意味はね、わからないと思いますんで、手順さんは2年目には分かってるという感じに多分なると思いますんでね。なんで1年目の時にはとにかく、原告の主張とその要件、被告の反論とその要件、そういう感じでね、検討していくと、これを大事にしてもらったら大丈夫だよと思ってください。で、ほぼほぼここまでで合格か不合格かは決まります。民法の問題ね。まず原告のこの言いたいこと、ここで間違えたらどんでもないし、言いたいことを基礎づける要件、これがちゃんと検討できてなければ終わるし。で、次に被告の反論、これが間違ってても終わるしということで、大体ここの手順3までで合格か不合格が決まるというね、そんな感じになってきます。で、必要に応じ手順4以下、再反論があれば検討する。再反論あれば検討する。そんな感じで言ったらいいですが、大体は反論まででもう答案としては終わるかなと思いますんでね。手順4以降は問題に応じてというふうに持っててもらったら結構かなと思います。はい。で、その際に、引き出しとして持っておくといいよっていうのが3番の最後の2行でありまして、ちょっと解説してくれておいてください。物件に関する請求と債権に関する請求が多いと。ということで、もう民法の問題と聞いたら、物件か債権か、というね、こういう式で問題検討をするというね、これができるといいですね。24回であれば多分、民法24回ありますけどもね、24回目には、大体、あ、これ物件だ、これ債権だとかね、この辺皆さんも自分で考えるようになっていると思いますんで、ここのね、物件か債権かという意識ね、すっごく大事でね、これ持ってない人は、2年目以降ね、問題検討で苦労するという感じになるのかなと思います。はい。ということで、とりあえずね、ここの、問題の解き方を踏まえて、今回ね、民法1回目やっていこうかなというふうに思います。はい。一応民法の学習の仕方ということで3番ね、書かせてもらいましたけども、ここまでのところでなんとなく大事なところが見えてきたと思うんですけれども、はい。普段の勉強の際には意識してほしいところ、括弧1から3、解説ね、ちょっと入れておいてください。はい。括弧の1、とりあえずチェック入れておきます。事案がある部分、できるだけ人間関係図、時系列を作る。ということで、判例の事案なんかがテキストに載ってたりするんですよ。で、その判例の事案見たら、人間関係図整理して、A、B 間でこういうことあって、BC 間こういうことあってとかね、そういうのをまず整理してみると。で、この練習の積み重ねっていうのがすごくね、問題解くためのベースになっていきますんで、まずはこの人間関係図の把握。ここでね、僕よくやったのはね、A さんと B さんひっくり返してとかね、これ致命的なミスになりますんでね、A さんと B さんひっくり返して考えないでね、A と B のね、各場所ですね、これも固定しとくとかね、そうしといて間違いないようにしといた方がいいかなという感じでありますが、人間関係図ね、これまずは正確に作っていってください。で、その後、括弧の2番、これね、皆さんにはインプットの際すごく意識していただきますが、括弧の2、それぞれ返してくれときます。各制度どういう立場の人が主張したい内容か考えながら学習と。ほぼほぼあらゆる制度が原告の主張、被告の反論のどっちで出てくるかというのは結構決まってるものがあるんでね。なので、この制度はこういう時に使うよというね、これまずは意識しておいてください。これ括弧の2番、要はね、それぞれの制度、今から今日やっていきますけども、どういうところで出てくるかっていうね、そこを意識しながらやってるといいですね。どういうところでどんな主張として出てくるのかっていうね、そこをちゃんと意識しておく。とりわけこれね、テキスト2に入ってからすっごく大事になるね。これ括弧の2番かなというふうに思ってください。はい。で、あとは主張したいことが決まれば、あとは要件がどうかという話になりますんで、括弧の3ですね。括弧の3もよかったらチェックしておいてください。主張するための要件を条文などから導く考える訓練をすると。ということで、大事な条文だったらね、条文見て、あ、これの要件はこうで、効果はこう、で、趣旨はこうで、判例はここに確かこんな判例があったとかね、そういうのが出てくるようになるといいんかなという感じであります。はい。あと、過去の言えば、それぞれね、やっていく中で、それ、自然とできてくると思いますんで、過去の言えば、今は一読という感じにしておいてください。はい。ということで、一応テキストの、入る前の、レジュメのお話は4ページまでのところね、一旦ちょっと終了ということで、5ページについては、1回目のラストでちょっとお話ししようかなと思いますんで、今のところはちょっと置いといてください。はい。ということで、一応早速ですが、テキストですね、テキスト1に入っていくことにしたいと思います。はい。セブンサミットテキストの、まずは、ちょっと、目次の方をね、ちょっとご覧いただけたらと思いますけれども、セブンサミットテキストの、民法に関しては、一応ですね、大方の、学者の本が書いてるね、順番と同じように、条文の順番ですね、まず民法の総則と言われるとこから入って、次に物件で債権というね、そういう順番でやっていくというね、そういう構成になってますけれども、そういう勉強の仕方じゃね、面白くないんで、このあたりね、ちょっと意識持っておくといいです。で、民法の、目次1ページのところね、目次1と書いてるところね、よかったらちょっとそこ開いてもらえたらいいかなと思うんですが、この後すぐま
またね、板書する機会出てくると思いますが、民法ってほぼほぼ何かというと、契約に関するお話と契約以外のお話、これに分かれてきます。契約法と非契約法というね、大きくこういう分類ができます。契約に関する紛争と非契約法、まあ、よかったらまあね、あの目次のところに直接書き込んでもらっても結構かなと思いますが、まあ、板書でももちろんいいですけどね、貼り付け、どちらでも結構ですが、まあ、直接書き込んでも大丈夫かなと思います。で、この契約法に関して、契約前の原因があるトラブル、これが実は第一編と思ってください。ほぼ、目次第一編、民法相続とありますけども、この民法相続に書いてある第一章から第九章までね、ほぼほぼ契約前のトラブルと思ってください。契約する前に騙されたとかね、契約する前に勘違いしていたとかですね、前のトラブルがこれ実は第一章と、こう思っていただくといいですね。で、第10章は非契約法と思ってください。時効、ね、これは完全に契約とは関係なし、ね、時効という、ね、契約とは関係なしに起きてくるものと思っていただくといいでしょう。はい、続けて契約法の中でも、まあ、契約後のトラブルになるのが大方債権法と思ってください。はい、契約後のトラブル、ね、これは債権法という、ね、メモを入れておきます。まあ、このテキストの中でいくとテキスト2ですね、テキスト2の前半のところがね、この契約後のトラブルということで、売ったんだけれども相手が代金払わないとかね、買ったんだけれども渡してくれないとかね、そういうふうな契約後のトラブルね、これが、テキストの後ろの方の債権法というね、そこで学習する、まあ、債権法の前半かな。想定しているのがここになります。はい、あと契約に関してはいかに回収するかというのがすごく大事になりましてね、売ったんだけどもその代金どうやって回収するか、ね、払ってくれないときにどうやって回収するかという回収に関するお話ね、これも結構大事になってきまして、まあ、ここはどっちかというと債権法の中盤と、あと担保物件というのも実はここに位置するところになりますが、はい、そういう感じでこのテキストをですね、進めていきたいと思います。契約に関するお話で、契約前のトラブルが第1編の第1章から第9章まで、こんな感じです。で、第10章だけは非契約法ということで、まあ、時効でしてね、まあ、ちょっとね、色合いがちょっと変わると思ってください。で、第2編のうちですね、第2編のうちなんですけども、まあ、一応テキストの、目次を見るとね、第3章から、第3編か、ごめんなさい、第2、第2編の物件のうちの次のところね、第2編の後ろですね、第3編担保物件、これが回収に関するお話と。いうふうに持ってもらったらいいですね。契約後の、ね、回収に関してまあ役立つお話と、まあ、そんな意識でいいかなと思います。じゃあ間にあるところは何なのかというと、まあ、その他物件というところになるんですけどね、第3章から第5章にかけてはあんまり重要なところではないぞということで、第5章、第3から第5章にかけてね、このあたりについてはまあ非契約法と持っててもらったら結構かなというね、そんなくらいのところかなとは思います。で、第1章第2章に関してはこれは契約前のトラブルというか、まあ、契約直後のトラブルね、契約直後のトラブルとかね、それに近いところではあります。はい、とりあえずまあ一応第1章第2章についてはね、物件の第1章第2章については契約直後のトラブルぐらいのね、そんな感じの意識でいいかなとは思います。はい、続けてまあテキストに入ってくると債権法ということで、債権総論とありますけどね、この債権総論のうちの第1章から第3章と、あと、第5編かな、契約総論といきまして、そうですね、第5編前端かな、第4編の1、2、3、それと第5編の全体ですね、これがいわゆる契約後のトラブルというね、そんな感じになります。で、第4編のうちの第4章責任財産保全、第5章多数当事者が、第6章債権譲渡、第7章債権消滅ありますが、この辺回収というね、そんな感じで持っててもらったらいいかなと思います。はい、
で、あと、その他の契約、第6編ということで、まあ、その他様々な契約、ね、契約ごとのお話ね、第6編のところで見ていくよと。で、ほぼほぼ、まあ、売買と賃貸借と請負い、この3つですね。売買、賃貸借、請負い、もうこの3つをね、しっかり勉強しておけば、論文対策としては十分かなというね、そんな感じになってきます。はい。で、その他契約法、終わりまして、第7編で、ここは契約法以外、非契約法と思ってください。まあ、事務管理、不当利得、不法行為というね、非契約法という感じで学習していきます。で、最後のテキスト3ですけれども、まあ、皆さんには申し訳ないですが、多分2時間ぐらいであっという間に駆け抜けるのが、この第3、第8編ですね、第9編合わせてね、テキスト3ですが、まあ、ほぼね、22回目かな、そこの1回でね、全部終わらせてしまうというぐらいになると思いますが、とりあえず第8編、第9編についてはもう一瞬で終わりね、非契約法ということで、もう一瞬で終わりっていうね、それぐらいね、もう終わってしまっていいかなと思います。はい。ということで、まあ、かなりメリハリをつけながらね、やっていきますけれども、ほとんどの、まあ、回がね、この中でいくと、契約法に関わるね、そこの話がほとんどかなと思いますので、まあ、契約に関するお話というね、そういう式で見ていただけるといいかなと思います。はい。さあ、早速ですが、テキストの1ページ。はい。ということにしましょうか。民法総則ということで、まあ、民法に関するね、いろんなお話、いうのを見ていきたいと思いますが。で、すいません。あらかじめ撮ったらよかったんですが、私のクラスね、テキストを全体2周するというね、そういう感じでやっていきます。で、1周目は基本的に、大事なところとかね、ものすごく基本的なところを1周目にやり、応用的なところは2周目に回すというね、そんな感じでやります。で、大体まあ、民法では22回で1周。で、23回目、4回目が2周目ということで、もう難しめのところをやるというね、そういう感じの、進み方になるかなと思います。はい、ちょっとね、そこはまあ2周するぞというね、そこはちょっとあらかじめ聞いておいてもらえたらいいです。なので、テキストにここは2周目というね、そういう指示することが出てきますんで、ここは2周目と来たら、復習の時にも置いとくというね、そういう感じにしておいてもらったらいいだろうと思います。はい、早速テキスト1ページ目からいきたいと思いますけれども、はい、横1、民法とは何かね、そこからも進めていきたいと思います。横1ランク B にしておいてもらったらいいでしょう。まあ、全体構造編の復習みたいなね、そんな感じになりまして、横の1番、テキスト1ページね、横の1番、民法と何か、ランク B にしといてください。はい、早速解説チェックを3箇所ほど入れておこうかなと思います。はい、横1、2行目入れといてください。私法の一般法。はい、ということで、まあ、私法ということでね、市民間のトラブル、ね、これを司る法律ですね。これは私法という、そんな言い方しましたけども、それに関する一般ルール、ね、特別法があれば特別法を優先というね、そういうふうにしていくのがこの民法だよ、と思ってください。はい、さらにもう2箇所入れときましょう。上から第3、4段落目かな。そしてのところです。はい、そしてのところに解説していくのちょっと入れといてください。で、4段落、5段落目、ごめんなさい、5段落目、そしてですね。そしての段落、司法は、私人間の法律関係についてのルールを定めた法。ということで、私法ってこういうことだよと、こう思ってください。はい。あともう一箇所は下から4行目に返してくれておきます。特別法、商法、会社法などが優先的に適用され、特別法に規定がない場合に一般法が適用される。ということで、まあ、私法の一般法というね、それ一体どういう意味ですかということで、それの解説が2箇所ね、分かれていると思ってください。まあ、私法とは結局は市民間の喧嘩と思ってください。なので、皆さん、ここから24回どころか次の商法もそうやね。で、さらに民事訴訟もそうかな。全部、市人間の喧嘩ですね。これに関する、まあ、一応ルールを学習していくというね、そんな感じになっていきます。はい。その後の、まあ、一応特別法、一般法のところもね、まあ、一応全体構造編でちらっとお話したところでありますが、とにかく民法というのは一般法だよと。特別ルールがあれば特別ルールを優先するというね、そういう意識で追ってください。はい、次に早速いっちゃいましょう。その他ところもね、チェック入れてないイコールどういうことかね、察してください。で、チェック入れてないイコール読まなくてもいいぞというね、もう飛ばしていただいても結構だよと、こう思ってください。はい、横の2番入りましょうか。民法の形ということで、いろいろと書いてありますけれども、大事なところもここも2箇所3箇所ぐらいかなと思います。横の2番も B ランクにしておいてください。はい。まあ、いずれやるからということもありますんでね。いずれやるから、ま、全体そんなね、カリカリとチェック入れなくてもという感じでして、横の2番、縦の3に一気に飛んじゃってください。これから皆さん学習するのは民法の法律関係学習するんですが、法律関係ってなんやねんというと結局は主張反論なんですよ。で、この主張反論ってのは何、言い換えたらどういうものなのかっていうと、権利義務になりますね。例えば損害賠償請求権という権利。まあ、被告から見たら義務ですね。そこの、まあ、主張反論と、こう思ってください。権利義務に関する主張反論。まあ、これが皆さんのね、学習対象だよと思っていただくといいかなと思います。はい。ちなみにテキストね、前半の方は非常に薄くって、しかもね、薄いページのところで非常に書きにくかったりすると思うんですけども、下に6法とか引くと非常に書きやすくなったりしますんでね、ちょっと分厚いものを下に引くとかね、そういうふうにしていただくといいかなというふうには思います。はい。もしね、そういうものがなければね、ちょっとこうね、ちょっと対象いただいたら、手を下に入れながらね、やるしかないかなと思いますけれども、とりあえずはまあね、分厚いものを下に引くとね、書きやすくなるかなとは思います。はい。ということで、まあ3番、法律関係というところもチェックね、ちょっと入れておいてください。はい。3番ですが、
括弧の1、これに入れておいてください。民法は、市民社会における法律関係のすべてを、権利、およびその裏側としての義務としての概念を用いて表現していると。はい。ということで、まあ一応、権利と義務というね、それはまあ裏表と思っておいてください。ね。権利からまあ考えることが多いかなとは思いますけれども、まあ一番ポピュラーなお話で、皆さんは今日ここに来るまでに売買契約を必ず結んできているはず。まあ住んでない方もいるかもしれませんけどね。とりあえずコンビニで物を買ったという人は、もう売買契約は済んだしてきたという話になってきます。で、これ売買をするとどうなるかっていうと、はい。例えば、まあ、この A ね、黒丸にしましたけども、まあ、持ってる時計を B に売ったと。こうなるとどうなりますかっていうと、売った方は、買った方に対して、金くれという請求権、権利が発生しますね。いいですかね。売った方は。で、これは裏を返すと B から見たら義務ですよね。A から見たら権利、B から見たら義務。ね。権利と義務は裏表というね、そこで分かることになります。で、民法はこういう権利義務というのを、まあ一応規定していると、こう思ってください。同様に、買い主は、売り主に対して、引き渡せと。すみません。SK と略しているのは請求という意味ですね。請求権のことを SK と略しておりますが、引き渡せ請求という権利が発生しますね。エビカの S はこれ売買という意味の S、セルという意味ね、S になりますが、これはもう一度手控えとしてね、こういうのを書けるといいですね。はい。これがまあ、とりあえず権利義務として発生するものだよと。いいですかね。意外に売買という皆さんの身近なものではありますけれども、そこでどういう権利義務が発生するかと、こういう権利義務が発生すると。はい。あともう一個。はい。物所有権ですね。これが B に移転することにもなりまして、はい、契約をすると債権物件両方に関する法律効果が生じうると、こう思ってください。ということで、まあ権利義務について債権と物件に分けて検討するというね、こういう形で問題解くことが多くなります。債権面、物件面と分けながらね、考えていくということが出てくるかなと思います。はい。ということで、まあ、権利義務で、まあ、一応民法は規定してるんですけれども、はい。この権利義務に関する種類ですね、括弧の2番に一気に飛んじゃいましょう。3ページ、括弧の2番。はい。債権と物件というところでありますけれども、はい。括弧の2番、上から2行目、よかったら返してくれておいてください。ある人が、ある人に対して特定の行為、時計の引き渡しや代金の支払いを要求する権利、ということができると。で、このような権利を債権と呼ぶ。で、債権に対応する相手方の義務を債務と言っていきます。ということで、まずは債権債務ということは、人に対する権利ね。人に対する権利のことを債権というね、そういうふうに言っていくと思ってください。はい。これは代金請求権は売り主は買い主にしか言えません。いいですかね。B が買ったからといってね、B の、例えば親にね、請求しに行くとかね、こんなこと言ったらヤクザですからね、そういうことはやっちゃいけませんということで、基本的にこれね、あくまでも債権とは特定の人にしか言えないと、こう思ってください。それに対して、物に対する権利、上から5行目ですね、民法は以下、解釈中で入れておいてください。債権の他に、物件という権利、これがありまして、その後、人が物に対して有する権利と。はい。そこに解釈伸ばしておいてください。括弧の2番ね。第2段落のところですね。民法はの後、債権の他に物件という権利。はい。から、人が物に対して有する権利。はい。このあたりね、入れておいてください。ということで、民法はこういうふうに債権と物件に分けて検討できるというふうに思ってください。まあ、売買だったら債権と物件両方ね、効果が生じますけども、物によっては、債権面だけの効果が生じるものとかね、物件面だけの効果が生じるものとか、そういうものがいろいろ分かれてきますんで、そういう意味で、まあ、契約はそれぞれ種類ごとによってね、内容が変わってくるというふうに思っててもらったらいいかな。とりあえず、まあ、売買を念頭にね、学習してもらったら、まずはいいかなと思いますんで、まあ、売買を意識しながらね、学習するといいかな、というふうに思います。はい。で、ここでも早速物件が出てきました。過去の2番の、5行目ですね、物件という話が出てきましたが、ここでもページ番号一気に振っておいてください。物件で、これは矢印で P270 と書いておいてください。で、皆さん多分今日はまだテキストばらしてませんよね、もうばらしてないと思いますので、テキストこの270ページ飛びます。物件、もう早速ですけども大事なものなんでね、物件、はい、テキスト270ページまでちょっと飛んでください。
はい。まあ、持ってない方もいるかもしれませんので、ちょっとね、ここ映しながらという感じでいきたいと思いますけれども、まあ、物件ですね。物に対する権利のことをね、物件というふうに言っていきます。で、民法の問題、ほぼほぼ、半分はこの物件に関する問題であるというね、そういう意識しておくといいかなと思います。はい、これ270ページの物件のところね、これを指定していきますけども、まず横の一番の物件とはのところ、ランク AA に上げておいてください。横一ね、物件とは、なんぞや、AA にちょっとしておいてください。はい。で、よかったらここに返してくれておきましょうかね。物件とは、物を直接的排他的に支配する権利と、すいません。一応これね、見えやすいように黒で引いておりますけどね、皆さん解説チェックなんでね、とりあえず解説チェックの色でやっといてください。はい。一応この物を直接的排他的に支配するというね、そういう言い方をしてますけれども、直接的ってのはこれ何だったかというと、自分の意思だけでという、こういう意味です。いいですかね。直接的にというのはこれ、自分の意思だけでと。で、排他的にというのはね、これ同じ内容の権利は成立しないという、そういう意味でしたね。ここちょっとね、全体構造編のところでもね、ちょっとやったところでありますが、例えば私がこの6法持ってますと。この6法は私の所有権の対象ですと。これどういうことかというと、自分の意思だけで売ったり買ったりできると。これがね、まずは直接的なところね。で、排他的っていうのはどういうことかというと、私の所有物ってことは他人の所有物ではないと。こういうことですね。他人の所有権を排するというね、そういうことですね。これが排他的と。こういうことでしたね。同じ内容の権利は成立しないというね、これが排他的の言葉の意味になりました。で、ここの支配するというね、言葉であるんですけれども、これちょっと早めにね、押さえておくといいです。このね、次のところもちょっと返してくださっと入れておきましょう。支配するとは、使用権能、収益権能、処分権能を総括的に支障すると。いうところではあるんですけども、ちょっとここは、板書をね、入れとこうかなと思います。はい。よかったら、空白のところにね、書いておいてもらったら結構ですが、はい。ここはまあね、物件支配するというね、お話であるんですが、はい。所有権。三つの権利から成り立っていると思ってください。所有権、使用、収益、処分というね、この3つの権利から成り立っています。はい、皆さんがそれぞれお持ちのペンは、もちろん自分のものですから自分で使う権利があります。当たり前ですね。いいですかね。所有権があるということは、この使用権がある、当然だと、こう思ってください。じゃあ、収益って何中と、金儲けする権利と思ってください。だから、このペンを持ってるということは、他の人に1日100円で貸すとかね、いいわけですよ。人に貸す。これ収益の一つと思ってください。貸したら賃料入りますよね。貸して金儲け、収益。ね。これできるよと。これが収益権と思ってください。処分。これは分かりやすいですね。捨てる、売る。このあたりが処分になりますけども、自分が持ってるってことは捨てるのも自由、売るのも自由と。まあ、最近はメルカリなんかでね、買ったよりも高く売れるということもあったりしますけれどもね。とりあえず使用収益処分自由だよと。これが所有権だと思ってください。で、物件というのは基本的にこの3つの物件の、使用権、収益権、処分権ね。これの全部があるものが所有権のみでして、他の物件は一部しかないという感じになります。使用収益権だけとかね、処分権だけとかね、そういう感じでちょっとね、一部しかなかったりするのが、制限物件とかね、言ったりするんですけど、まあ、そこはそのうちに、おいおいね、お話をしていきます。とりあえず、所有権とはこの3つの権利があるというね、ここちょっと早めにね、押さえておくといいかなと思います。はい。で、まずその後ですけれども、直接的の言葉の意味、もう一度ね、チェック入れておきましょうか。テキストですけれども、はい、2番のところですね。あ、すいません、こっちじゃなかった。こっちだ。はい、テキストの、まあ、一応2番、性質のところもね、合わせてちょっと解釈、ここ入れておいてもらったらいいかなと思います。直接性のところですね、他人の行為介在せず、自分の意思のみに基づいて物を支配。ね。これを直接的という言葉で言ってきましたね。自分の意思だけでと。ポイントここです。自分の意思のみと。なので、ね、物を持ってる。ね、物を持ってて、ね、売るときに、ペンが嫌だって言うわけないじゃないですか。ね。自分が持ってるペンをね、売るときに、もうね、嫌だとかね、そんなこと言われることはない。ね。ペットだったら言ってくるかもしれませんけどね。ペットは一応物とね、扱いになりますけれども、とりあえずまあ一応物に対する権利ね、物件持ってるイコール、自分の意思だけでと、誰かの承諾取らなくていいんです。いいですかね。で、その物がなんか反発したりとかね、そういうこともないというのがこれ物件の特徴だと、こう思ってください。はい。続けて排他性。はい。こちらの方ですけれども、はい。これも同じようにチェック入れておきましょう。一つの物件存在する物の上には、同じ内容の物件は成立し得ない。ということで、ね、一応人の、ね、所有物であるということは自分の所有物じゃないと。
ね、人の所有物だイコール自分の所有物じゃない、ね、自分の所有物だイコール人の所有物じゃないというね、そういうふうに一応ね、排他性これがあるよと、これが物件の特徴だと思ってください。はい、でこの物件排他性があります。非常に強力な権利ですよということで、強力な権利なのでここも、まあ、物件のね、全体構造の復習ですがチェック入れておきましょう。物件の排他性から取引の安全確保をするため、物件の内容や帰属を外部から認識できるような工夫工事方法17178、はい、これがあるよというね、そんな話が回りました。まあ、一応不動産については登記というね、こういう制度がありまして、誰の所有物かは分かるようにしてる、ね、そういうふうにすることによって、まあ、取引の安全というね、これも図ろうとしてると、こんな話がありました。また物件のところでね、お話をしようかなと思います。はい、でこの物件債権との違いですね、ここもしっかり指摘しておきましょう。はい、債権チェックしておきます。債権とは特定人債権者が他の特定人債務者に対して一定の行為を請求する権利と。はい、ということで、まあ、ここにね、チェック入れてもらいたいです。あくまでも人に対する権利というね、そういうことになりますので、いいですかね、人に対しての権利ね、特定人に対してですね、こっちの後半ですね、特定の人に対してしか請求できないというね。で、もちろんここは相手が人ですからね、嫌だというやつが出てきます。払えと言ったのに嫌だというふうに反発してくるやつとかね、こういうのが出てきますので、そこが物件との大きな違いと思ってください。自分の意思だけではどうしようもないです。いいですかね、自分の意思だけでどうしようもない、直接性もない、排他性もないというね、そういうふうに説明していくところになります。はい、ということで、まあ、このあたりね、とりあえず、横一番、ね、解釈を伸ばしておいてください。で、あとちょっとすみません、物件に関しては非常に大事なところでありますんで、この後280ページ近くがまだね、ちょっと物件に関する学習をね、進めていこうかなとは思います。はい、横の2番、これは B ランクでいいかなと思いますが、物件に関する、まあ、結構大事な概念になってきます。まあ、読んで字のごとしでありますが、物件法定主義と言いますね。括弧の1番解説していく、ちょっと入れておいてください。物件は民法をはじめとする法律で含まれたもの以外、これは当事者が合意で創設することができない、これを物件法定主義というと。はい、まあ、そんな風なところに解釈入れときますけれども、これ物件法定主義にしたのはなぜかというと、物件ってのは自分の意思だけで何とかできる権利で、めちゃくちゃ強い権利なんですね。いいですかね。で、自分の意思だけで何とかできる権利ではあるんですけども、もし条文にない勝手に物件作ったらどうなるかという、そのトラブルを考えます。例えばですけどもね、野球が好きな方は分かりやすいかもしれませんね、とりあえずグラウンドを使う権利ですね、これを仮に物件だとしたらどうなるかです。いいですかね、グラウンドで野球する権利、これが物件だという話になるとどうなるかというと、その物件をもし設定してしまうと、ちょっと曖昧なところが出てきますね。グラウンドで野球するだけども、野球するって例えばじゃあ3回まで6回まで9回までとかね、その辺ちょっと曖昧になってくるんですね。当事者が勝手に作り出すとどういうことが起きるかっていうと、曖昧になりやすいと。これが癖です。法律で規定したら明確です。その通りだからね。条文通りでいけるんですが、勝手に当事者が作り出したら、野球をする権利言うけど、じゃあ実際何回までやるんだとかね。あるいはこうね、何人でやるんだとかね。その辺もですよ。全然こうね、曖昧になりやすいと。まあ野球というからまあ一応9人だろうとか思うかもしれませんけれども、これアマチュアの野球だったら7人でやったりとかですね、そういうことも起こりるわけですね。なのでそういう意味では曖昧になりやすい、それがないようにしよう、これがね、物件法定主義の趣旨だと思ってください。曖昧な権利にならないようにというね、これがすごくね、大事なところと思ってください。はい、次のページに趣旨ありますけれども、はい、括弧の2番の趣旨丸の2のところですね、ここ趣旨、まあ一応今ね、曖昧になりやすいというふうにまあぼかして言いましたけども、より正確に言うとまあこんな感じです。もう丸の2ね、まあ理解できたら OK です。丸の2解釈入れますけども、理解できたら OK です。物件は絶対性排他性を有する権利、はい、趣旨のところね、丸の2によかったら返してくれておきましょう。はい、物件絶対性排他性を有する権利でちょっと飛んで、内容を確実化しておかなければ取引の安全害し第三者に不足の損害を与えてしまう恐れ。はい、内容を確実化しておかないと取引の安全返しということでね、これ取引を想定します。例えばさっきの野球をする権利ですね、これを物件で認めたらどうなるかというと、野球する権利の売買が行われる恐れがあるんですね。で、この野球をする権利の売買が起きたときに、買い手としたら、野球だろ9回までだろうとかね、そういうふうに思ったけども、実際には7回まででしたとかね、そういう感じの契約トラブルですね、これが起きる恐れがあるんですね。取引の安全返しと書いてますが、要はこれ買い主を想定してください。
飼い主が出てきた時に野球をする権利の買い手があれというね、そういうことでまあ困ってしまうというね、そういうことが起こらないようにと、それで飼い主を想定するというね、それがこの括弧の丸の2かな、取引の安全開始のところのねポイントになります。はい、下の種類2周目にしますので今置いといてください。2番の2種類ね、ところは2周目でやりますので今置いときましょう。はい、から273ページの縦3縦4はもうランク外。ランク外ということはね、特に読まなくていいというね、そういうことですので、3番4番飛ばすというね、そんな扱いで結構かなと思います。はい、どんどんちょっと物件に関する学習ねやっていきましょう。全体構造編の復習になるところが多いので、274ページ以下もちょっとねやっていきますが、はい、274ページ、第2節の物件の客体と書いてあるところですね。こちらに行きますが、はい、物件の客体については、まあ、丸の1だけ意識しておいてもらったら結構でしょう。丸の1、チェックリといてください。物、すなわち有体物。ということで、まあ、有体物、次の行で、括弧書きです。空間の一部を占めるもの、気体、液体、固体と。はい、物件っていう時の物ってのは、そういうふうに、気体、液体、固体であると。これを想定していってください。ね。所有物の対象が、そんなね、目に見えないような、そういったものじゃ困りますんでね。一応、所有というふうに言うからには、一応、目に見えるようなもの。ね。まあ、気体でも一応ね、色つけたら目に見えますからね。なので、そういう意味で、まあ、一応、気体、液体、固体と。まあ、これらをね、所有権の客体というふうに持っとってください。はい。それぐらいで結構でしょう。横の1番、それぐらいで軽くでいいです。横の1、まあ、ランクとしては B でいいかな。はい。で、横の2番。一物一件しがちょっとランクを A に上げておきましょうか。ちょっとここね、物件に関する、ちょっと今日初めて出てくるところになりますが、はい、一物一件主義に関するお話なんですけども、ちょっとここは、漢字の意味でいくと、一物、一つのものには一つの権利と読めなくはないんですが、読み方としてはそうじゃなくって、こう読んでください。一物件、一物主義。こんなメモね、入れておいてください。横の2番、そのままもう書き込んでもらったら結構ですが、一物件、一物主義。はい。もちろん、文字通り、一つのもの、一つの物件のみとかね、そういうふうに読むこともありますが、一物一件主義と聞いたら、8割方はこの言葉の意味だと思ってください。8割方、横に縦1、さっと返してくれておいてください。一つの物の客体は1個の物。はい、ということで、まあ、縦の1番ね、1つの物件の客体は1個の物、これ前提します。言い換えると2番丸の1です。1個の物の一部には独立の物件存在し得ない独立性か、丸の2で数個の物に対して1つの物件存在し得ない単一性と。はい、ということで、まあ、よくよく考えたらそりゃそうですね、立ってる木がありますと。で、木の葉っぱ1枚だけ所有権認めましょうとかね、意味ねえじゃんと思いません？いいですかね、木全体のね、その所有権はわかるけども、木の一部の葉っぱだけとかね、何を言うてんねんってバカげたこと言うなと、こうなりますし、複数のものに対してまとめて所有権とすると、やっぱこれも曖昧になるんでね、どこまでが所有権の範囲なのかっていうのがはっきりしなくなるので、なのではっきりさせるために、やっぱりこれは一物件一物主義というね、そこを貫いていこうと。だから、まあ、言い換えたら物が2個あるということは所有権の客体2個あると、所有権2個ありというね、そう考えた方が自然なんですね。そこに対して1個の所有権とかするとややこしくなるんで、なのでもこれでとりあえずシンプルに、ね、一物件一物主義とね、これでいこうかと、こういうふうにしています。はい。まあ、趣旨、なんで一物件一物主義か、丸の1、よかったら返してくれておいてください。物の一部や物の集団の上に1個の物件認める社会的必要性がない。で、さらには丸の2、1行目後半で工事方法がない。で、次の行で取引の迅速安全害すると。はい、葉っぱ1枚独立の物です、独立の所有権ですとかするとどうなるかというと、葉っぱ1枚に所有権書けないからね、誰の所有物かで書けないですかね。なので、そういう意味でもね、馬鹿げてるということで、危ないしやめとこうと、まあ、いうことで、明確性のためにね、一物件一物主義とこう思っとってください。はい、ただしもちろん例外がありまして、趣旨、この3番のところね、趣旨やるときにはこの趣旨に書いてあることの弊害が生じないならばいいよねという方向で法律学が結構ね解釈していきます。まあ、この3番趣旨と書いたら、この趣旨のところをひっくり返すと逆の結論、これが出てくるというね、そういうことが結構多くなります。ということで、4番よかったら返してくれておきましょう。社会的必要性があり、工事方法があれば一物一件主義の趣旨に反しない、なので一部の物でも認めるよ、これが括弧の1番と思ってください。括弧 A チェックくれておきます。一筆の土地の一部と。はい、一筆の土地の一部ということで、これ土地についてはね、一筆二筆というね、そういう言い方をします。
まあ、とりあえず一筆ということで、一筆書きで書ける範囲ですね。これ一筆と言いますけども、一筆書きで書けるね、この範囲、これが一応ね、一筆という言い方をします。所有権のね、土地の個数の数え方ね、土地に関する数量しか、ね、土地の、個数の数量し、これが筆というね、そういう使い方をします。で、この一筆の一部。はい。これも、所有権の対象と思ってください。丸所と書きましたが、所有権の対象と、こうなります。なんで？これ大阪の都心部で、例えばこの一部の土地でも、例えば100平米でもあるものならね、すごい価値になりますからね。すごい価値になるってことは、やっぱりそれなりに取引の対象にしてもいいじゃないかと。必要性がある。いいですかね。社会的必要性ということで取引の対象にする必要があると。いいですかね。土地の一部、丸所の対象ね。これ所有権の所の頭文字で丸振ってます。丸所の対象と思ってください。それはそうだと。いいかね、ものすごい価値になりますね、1万円札を、ね、並べるよりも、ね、土地の価値の方が高いとかね、そういうところでまあ結構あったりするわけですけども、まあ、そういう意味でもすごく取引の対象とする必要がある。かつ土地については、一筆の土地について分けることができまして、これ分筆と言います。分筆すれば登記可能になります。分筆というね、こういう方法を取ることによって、登記、丸と書いてありますが、登記です。誰の所有権かというのをはっきりさせるというね、この登記が新たに可能になりまして、はい、ここは一筆の土地だけが一物件一物主義の例外というね、そういうことで、例外的に一部の物でも取引対象になるというね、そういう感じで考えていきます。はい、ということで、まあ、丸の1、解釈さっと入れておきましょうか。括弧 A の下の方ですかね。理由丸の1丸に並んでますが、丸の1だけで結構です。丸の1に入れておいてください。都市の一部であっても B の所有権認める社会的必要性がある、まあ、こんな感じのところに入れておきましょう。はい、ということで、まあ一応基本的にそこまででいいでしょう。はい、次のページの276ページの括弧の B、 それから括弧の2番ダイヤモンド、それから5番、この276ページ全体 C ランクにしといてもらったら結構ですので、今の段階でほっといてもらって結構でしょう。はい、276ページ全体 C ランクですね。もう全体 C ランクということで置いておいてください。はい、どんどん物件に関する、まあ、全体構造編の復習プラスアルファですね。ちょっとどんどんね、進めていきたいと思いますが、277ページまでちょっと行ってください。はい、277ページの物件の効力のところで第3節ね、書いてありますが、ここちょっと WA に上げておいてください。物件の効力で早速今日ね、問題の検討の際に使っていきますので、第3節ね、ここはちょっと WA と上げておいてください。はい、第3節、まずは物件の効力ということで、物件同士の場合ですね、優先関係どうやって判断するんですか、中と横のに縦位置ですね、これの3行目に返してくれておいてください。取引の安全のため工事の原則が採用されている結果、横に縦位置の3行目ね、なので米印ね、そこにしてくれておいてください。工事の原則が採用されている結果、優先的効力は実際には工事すなわち不動産では登記177、動産では引き渡し178、これを先に備えた方が優先するということでね、物件同士の優先関係はというと、登記の前後で決めるというね、これも最優先のね、一応お話ということで考えておいてください。はい、物件の優先関係ね。だから、まあ、ある土地についてね、A さんが買った、B さんが買ったと、どっちが先に勝つんですかっていうと、先に登記備えた方が勝つというね、なので、早い者勝ちというね、そういう形だと思ってください。いいですかね。これ、早い者勝ちです。登記の早い者勝ちね。登記の早い者勝ち。ね、これで決めていくよ。まあ、いわゆる自由競争を認めるというね、そういう風な制度趣旨になっていくと思ってください。はい、次のページ行きまして、債権との関係では、ということで、ここはもうね、全体構造編の復習になりますが、278ページ2番。はい、2番の括弧の1の異議のところ、点々の後ね、解釈の場所をいってください。同一物について、物件と債権が競合する場合、成立の前後に関わらず、物件が債権に優先すると。はい、ということで、エグザンプルも入れておきましょう。ある所有物を所有者から借り受けたものと買い受けたものがいる場合、原則として買い受けたものが優先する、売買は賃貸借を破ると。はい、ということで、まあ278ページのところね、そこに解釈さっと入れとってもらったらいいかな。括弧1ですね、括弧1の4行ね、そこにしてくれとってもらったらいいでしょう。はい、ということで、まあね、売買これは所有権を取得します。
賃貸借はというと、賃借権という債権を取得するというね、そういう理解をしましてね、賃借権は債権であると。これちょっとね、そうなのと思うかもしれませんが、賃借権、これは物件じゃないというふうにね、ちょっとここは早めにね、すり込んどいてください。これもそういうもんというね、賃借権は債権であるというね、そういうふうにちょっと思っとってください。はい。で、その例外になるのが、括弧の3番ありますが、括弧の3番は、不動産ね、賃貸借のところで学習しますんで、まあ、置いといてもらったら結構かなと思います。はい、まあ、いいか。括弧3タイトルだけ入れておきましょうか。例外、不動産賃借権605。まあ、これはね、返し具さっと入れておいてください。まあ、例外、不動産賃借権については、ちょっとあるよと。はい、いうことではありますけれども、はい、とりあえず優先関係ね、物件同士は登記の先後。ね、から、債権との関係では物件優先というね、ここまずは最優先で考えておいてください。はい。とさらに物件に関する問題では、まあ、ここから検討することが多いよということで、278ページ横の3番、物件的請求権ですね。今日も早速これね、使っていくことになりますが、物件についてはね、3種類の請求権ですね。これがあるよという話でありました。はい。ということで、まあ、ここ早速ですけどもね、279ページの4番。はい。種類とありますけどもね、3種類書いてありますね。所有権に基づく、この書類、表の中、ね、3種類ちょっと返してくれておいてください。物件的返還請求権。から物件的妨害排除請求権。279ページの表の中ね。で、物件的妨害予防請求権。ということで、この3つですね。3種類については、ものすごくね、大事になってくるところでありまして。はい。ついでにということで、ここの物件的請求権ですね。まあ、3種類。ちょっと早めに、使い分けできるようにしておいてください。はい。A が持っている土地がありますと。B が不法占拠しておりますと。はい、この時に A から B に対して物件的返還請求、返せですね。これが言えるという話ですね。A から B に返せ。こういうふうに言っていける。ね、返還請求、ね。返せというね、こういう請求だと思ってください。でも B がゴミの投棄。に過ぎなければ、妨害排除請求と。これは占拠されている範囲で決めると思ってください。おおむねね、占拠されている範囲が土地全体に及ぶんであれば不法占拠ということでも返せでいいです。で、ごく一部が使われてに過ぎなければ、こちらは妨害排除というね、こんな感じでね、ちょっと範囲でまあ決めていくという感じでも取ってもらったら結構ですね。はい、返せなのか、それとも妨害排除なのかね、土地の結構な相当部分が占拠されていれば不法占拠ということで返還請求で言ってください。で、ごく一部が使われているに過ぎないというね、そういうことであれば妨害排除請求というね、まあゴミの排除の場合大体妨害排除請求かなというね、そんな感じですね。で、不法占拠、建物を建てて住んでるとかね、これは不法占拠ということでね、これは返還請求というね、そういうふうに考えていきます。はい、とりあえずまあこの2種類はもう絶対上2つね。で、妨害予防はこれからやばい状態になりそうというね、そういう状態です。だから、まあ、例えばですけども、B が、もう A の土地の横に、ダンプで、ゴミいっぱい積んで、今にも捨てようとしてると。こういう時であれば、妨害予防、やめろ、ですね。この妨害予防はやめろ、と思ってください。ね、やめろ、と言えるね。妨害予防三つ目については、やめろの請求だと思ってください。だからまあね、ゴミ。今、まさに捨てようとしてるとかね、そういう状態の時にやめろ、というね、それを言っていくと思ってください。はい。一応この3種類ですね。これ早めに、まあ一応ね、請求権、どの請求かな。物件あればね、これは一応認められるという不分率でね、認めていくようなものになっていきます。はい。278ページ戻りまして、横の3。はい。E のところですね。これに貸してくださっと入れておいてください。物件の円満な支配状態が妨害され、またはその恐れがある場合に、あるべき状態の回復、または妨害の予防を求める請求権。はい。278ページの横3縦1にね、E を貸してくださっと入れておいてください。はい。で、さらに2番の根拠のところ、なんでそんな認められるか。丸の3。これチェックしておきます。自力救済禁止されている民法の下で、物の直接的支配全うする必要と。はい。ここちょっと全体構造編でもね、ちらっとお話をしたところではあるんですけれども、とりあえずこれね、物件、直接的支配と言いますよね。
物件所有している、ね、所有しているということは、自分の意思だけで何とかできると。これが一応ね、直接的支配の意味だったわけですけども、けども、誰かが不法占拠しているからといって、この不法占拠した人を自力で追い出すわけにはいかないんです。いいですかね、自力救済禁止だから、自分の意思だけでできるんだけれども、自分で自力救済できないからどうするかっていうと、裁判所に頼んでできるようにしてもらうと。これが必要になってくるわけね。自分でやっちゃいけないから、裁判所に頼んでやってもらう。そのためには、物件的な権利として存在しないと裁判所にお願いできないからだということでね、裁判所に頼んでお願いできるようにした。これが丸野さんの趣旨と思ってください。ね、自分の意思だけでできる。とは言っても自力救済できないので、裁判所に代わりにやってもらうというね、これができるようにしたと。これが物件的請求権の趣旨と、こう思っててください。はい。あともう一個、丸の2も良ければ、今、解説してくれてもらってもいいかなと思います。はい。丸の2。占有権にすら占有訴権が認められているのだから、ましてや本件である物件には当然認められるはず。なんてない言い方をしておりますけども、ちょっとここ、占有という言葉が出てきました。占有、これ、所持と思ってください。占有イコール所持と思ってください。で、ちょっと条文を占有に関して、引いていただこうかなと思いまして、民法の196条あたりからが占有訴権と言われるものなんですが、198、200、まあ、このあたりかな、一番わかりですね、198からいきましょうか、198。はい、198ですけれども、占有者がその占有妨害されたときは、占有保持の訴えによりその妨害の停止及び損害の賠償を請求することができるというふうになってましてね、これ占有者と書いてますね。占有者、つまり所持している人と思ってください。で、この所持には所有とかその辺関係なしで不法な所持でも含まれると思ってください。だからこの198条は、泥棒さんがですね、人のものを取って、で、その人のものを取ったものが、また別の泥棒に取られたとかね。そういう時に198使うわけですよ。自分の持ってたものを他の人に取られたと。妨害排除。あ、妨害された。妨害ね。取られたんだけど、妨害やからね。妨害された。ね。泥棒さんが人の土地を奪った。で、その奪った土地の上に誰かに妨害されたという時に、妨害排除。ということでね、198条いけると。199は、占有保全と書いてますが、占有者がその占有、妨害される恐れがあるとき。あ、妨害予防かと。こう思ってください。これも認められる。から200条。占有者が占有奪われたときは、占有開始の訴えにより物の返還請求できると。ということで、返せも言える、妨害排除も言える、妨害予防も言える。これは要は、占有というね、それだけで認められると。泥棒の占有にすら、そういった返せと言える権利がある以上は、本当の所有権持ってる人には当然言えてしかるべきだろうというのが、この丸の2の言いたいことと思ってください。いいですかね。泥棒さんの占有ですらもうそんな権利があるんだと。なのだったら、まあね、本当の所有者に認められて当然だと。まあそういうふうにね、考えているのがこの丸の2と思ってください。はい。ということで、まあこの3つの物件的請求権ですね。占有訴権と言われるね、そこをまあヒントにしているというところはあるんですけれども、占有訴権からまあ一応ね、ヒントにして、物件的な請求権。ということで、まあレジュメ23ページもよかったらこの段階で見ていただきましょう。はい、一応23ページのところで、まあ、全体構造編でやった方にはね、なんか似たようなもん見たなというところではありますけれども、はい、レジュメの23ページ、テキスト1の20、レジュメ1の23ページね、こちらの方ちょっと見ていってください。はい、一応請求の種、請求のね、種類が3種類あるわけですけども、それぞれの要件をちょっと早めにね、押さえておいてもらったらいいかなと思います。はい、23ページ、上から米1、ね、米印の過去1、ね、ここから返してくれておいてください。物件的返還請求権。これは、要件は丸の1。請求者が物件有することから丸の2、相手方が占有すること。はい、返せというためには、これは言い換えると、原告所有、被告占有というね、そういう要件で認められると思ってください。請求者が物件有するイコール原告所有、ね、から丸の2、相手方占有、被告占有ということで、まあ、これが物件的返還請求の要件、こう思ってください。はい、同様に括弧の2番も入れときます。物件的妨害排除請求権で、丸の1で請求者が物件有すること、から丸の2で相手方が物件妨害していること、はい。ということで、まあ、原告所有、被告妨害ね。原告所有の被告妨害ね。これが要件と思っておいてください。で、妨害予防になると、原告所有は一緒です。丸の1。すみません。カッコさん、タイトルが入れておきます。物件的妨害予防請求権。で、丸の1、請求者が物件有する。
これ丸の2、相手方が妨害の恐れのある事実を支配している。まあ、ちょっと丸の2はね、そのまま言えなくてもいいですけれども、丸の2は要は被告が妨害しそう、ね、それが要件だと思ってください、ね、被告が妨害しそう、被告による妨害し、ね、妨害の恐れ、ね、被告が妨害しそうというね、それを要件と思っていただくと結構でしょう。はい、一応1回目の学習としてはここまでにしておきます。物件ね、とりあえずまあこの物件の3種類の物件的請求権ね、この後、民法のね、テキスト前半の方をやるにあたっても非常にたくさん出てくるんでね、このたくさん出てくるベースとしてこれね持っててもらえるといいかなと思います。はい、その下の丸の1以下ね、ごめんなさい、カッコさんの丸の2の下のね、丸の1の云々と書いてあるところ以下はちょっとね、また後ほどというかね、しかるべきタイミングでまた見るということで一旦置いといてください。はい、ということでまあ一応レジュメについては一旦置いときまして、テキスト279ページですね、4番の、種類、そこにチェックね、入れたと思いますけれども、その間にあるところはほっとくというそんな趣旨になりまして、3番法的性質 D ランクに落としてもらって結構です。はい、278ページの3番 D ランク、もう知らない、ほっといてください。で、4番の種類のところはもちろん WA であるんですけれども、レジュメで結構ですんで、レジュメで結構ですんでね、4番のところの種類については矢印レジュメということでね、もうほっといてもらった、チェック入れた箇所以外はもうレジュメでいく、ね、それで OK かなと思います。で、280ページがすいません、6番の、あ、5番か、280ページの5番以下については、これね、またね、テキストを頭からやっていって、物件に入った時にまた見るということで、今は置いといてもらって結構なんで、とりあえずまあね、復習としては今日のところは280ページの括弧の3番の手前ですね、括弧3番の後が、表のところまでもし見たい方見てもらっても結構ですが、まあ、そこまでが一応ね、今日1回目の物件の学習だと、こう思っておいてください。はい。ということで、まあ、一旦戻りまして、テキスト3ページまで戻っていきます。まだそこまでしか行ってなかったのかっていうね、そんなところでありますけれども。はい。テキスト3ページ戻っていってください。はい。まず民法って何なのという、その話から行きまして、まあ、物件についてちょっと深掘りしましたけれども、まず、もう一回戻りますけどね、民法というのは法律関係の学習だよと、ね、権利と義務というね、それの学習だよ。権利義務に関する主張反論をね、ちゃんと見ていくよ。これが大事だったという話でしたね。で、その、権利については物件と債権の2種類があるよというね、そこまでね、チェック入れたところになります。で、その、物件にせよ、債権にせよ、基本的には条文に書いてあります。書いてないのは先ほどの物件的請求権ぐらいのものですね、実はね。物件的請求権がほぼほぼ条文書いてありますんで、そこの条文、何が書いてあるかというと、4番、要件と効果が書いてあると、こう思ってください。はい、4番、3行目から返してくれておいてください。法律的な効果を発生させる原因を法律要件と言い、それにより生じた法律的な結果を法律効果というと。で、その法律要件、法律効果の関係ですけれども、もう一度ね、もしかしたらレジュメのすいません、7ページに入っていただくといいかなと思いますが、はい、まあ、今日の前半で晩酌したところとね、重なりますけれども、はい、レジュメの7ページ。はい、7ページ。条文には法律要件と法律効果が書いてあるというね、そういう話ではありましたけれども、ここの、法律効果のところですね、下の方に降りていきますと、ここですね、当事者の主張したいこと、ここにつながってくると、この意識をしっかり持っておいてください。なのでよかったらここの主張したいこと、これに関してざっと入れておいてください。当事者の主張したいことで、これがすぐ上の法律効果というところであると、こう思ってください。法律効果というのはこれ当事者の主張したいことであるよと。で、それの必要条件が法律要件であると。法律要件のところもチェック入れた上で、さらに下の方ですね、主張するための必要条件と。はい、こんな理解ができたらもうそれでいいかなというところでありますね。はい、で、まあ、一応物の権利、債権、じゃあ物件と債権ですね、物件と債権で分けていきますけれども、はい、債権についてのお話ね、これがまあ次のページに書いてありますけれども、今のところはまだ早いかなという気がしますけれどもね、物件については先ほど3種類あるよというね、そんな話がありましたけれども、債権も実は3種類あるというふうにも取ってください。で、債権の問題ね、検討する際にまたね、お話をしようかなと思いますけれども、ここ、まあ早い、ね、まあある程度民法を一回ちょっと見たことあるよという方は見ていただいても結構ですけれども、まだこれから民法初めて勉強だという方もほっといてもらって結構です。とりあえずね、まあすでにちょっとやったよという方向けに若干お話すると、債権については、まずは、約定債権と言いますけれども、
契約に基づく請求、ここから入っていってください。これはもうね、問題検討するときには、債権と聞いたら、契約上の請求、約定債権というね、この約定債権ということは、まあ皆さん共通でできたらね、押さえておいてもらえるといいですけども、約定債権と言います。契約に基づく債権ね。債権的請求はまずここから考えると。で、契約がなければ次、法定債権と言いますけどね、あるいはその下の代取り消しとかね、その辺ありますが、これ、下の方はまだいいです。皆さんはまず、債権と聞いたら契約に基づく請求権ね、これをまずは思い出すというのができたらまずは OK だよというふうに思ってください。下の方は民法24回やらないとまず入ってきませんので、なので後ろの方、下の方はね、一旦保留ということで結構です。はい、ということで、テキストの、4ページのところかな、はい、入っていきますが、まあ、ここからかなり早く進んでいくというね、そんな感じであります。はい、テキスト4ページの横の3番、民法の構成パンデクテン方式と書いてありますけれども、 C ランクで結構です。パンデクテン方式、まあ、全体構造編でもちらっとお話し出したところでありますが、因数分解の発想ですね。共通項は前に出すというね、それが一応ね、パンデクテン方式の言いたいところでして、はい、抽象的なものね、共通項になるようなものが前に来てますんで、なので5ページ見ての通りですが、民法総則第1編とありますが、民法総則に書いたのは何かというと、物件にも共通、債権にも共通、親族相続にも共通というね、そういう共通の学習が総則と言われるね、そこになります。で、さらに物件に入っても、物件のすぐ第1章のところは総則で共通項を前に出して、でその後物件それぞれのものをまた別に見ていくと、債権についても同様で、債権の共通項を総則で学習して、でその後契約に入り、その他入っていくとね、そういうことで、まあ、総則から入るというのがパンデクテン方式というね、そういう意識を持っておいてもらえたらいいんじゃないかなと思いますね。はい、共通項から入るというね、そういう、まあ、一応法定の、形になっております。はい、第2節の民法の全体図についてはもう飛ばしていただいて結構ですんでね、ここから33ページまで一気に飛びます。はい、33ページまでね、飛ばしていただいて結構ですので、もう飛ばせちゅうな、飛ばしてください。はい、ということで、まあ、34ページ以下ですね。ちょっとま、前半ね、もう少しで休憩入りますんでね、一応85分で一旦休憩というね、そんな感じで進めていきますので、もう少しで、ちょっとね、10分休憩に入ろうかなと思います。はい、34ページ。ここもまた全体構造編の復習になりますが、第1巻のところですけどね、民法の指導原理、原則 B ということにしておいてください。はい、34ページまで飛んでいきまして、もう原則 B にしておいてください。はい、民法の指導原理でありますが、三大原理と言われるものがありましてね、でこの三大原理は人によって違ったりするんですけども、とりあえずはまあ小試験でこれを押さえときゃ大丈夫というところを3つね、まずは学習しておきます。はい、元の縦の3番に飛んでください。縦3の括弧の2、タイトル入れておいてください。所有権絶対の原則、これに返してくれておきましょう。解説していくで結構です。はい、所有権絶対ということで、も所有しているイコール犯しちゃならないというね、そういう非常に強い権利と、所有権は極めて強い権利なんだというね、そういう発想です。はい、34ページの一番下ですね、34ページの一番下の、括弧の2番、こちらの方にね、解釈ざっと入れておいてください。はい、さらに括弧の、3番、35ページ貼りますが、私的自主の原則もチェック入れておきますね。タイトル入れておきます。私的自主の原則で、これ1行目の後半、自由な意思によらなくては権利を取得し義務をされることはないという原則と。はい、というのは、これ私的自主の原則ってね、あんまり漢字の意味を書けるとすぐには出てこないんですけれども、これはどういうことかっていうと、私的自主の原則イコール契約すると義務が発生します。いいですかね。売ったら引き渡す義務が生じます。買ったら代金支払い義務が生じます。で、義務ってなんか嫌な感じしません？なんでそんな義務があるのというふうになって、義務ってなんか嫌な感じがするんですけども、なんで義務負担するのが正当化されるかというと、買ったからでしょ、売ったからでしょと、いいですかね、自由な意思で決めたからでしょと、これが義務の発生根拠だと思ってください。義務によって拘束されるのは自由な意思で決めたからだと、これが私的自主の原則と思ってください。で、ここから派生して自分で決めた以上、ね、権利や義務に拘束されるのは当然だ、自分で自由意思で権利や義務を構成していいんだとかね、そういうふうにちょっと派生していくというところになりますが、義務が正当化されるのはなぜかというと、自分の自由意思で決めたからだと、そこがね、非常に大事なところになってくると思ってください。はい、私的自主のポイントね、義務が負担させられるのが正当化されるのは自分の自由意思で決めたからだってね、そこが言えるようにしておくといいと思います。はい、そこから派生しまして5行目飛んでいきます。契約自由の原則、返してくれておいてください。契約自由の原則、個人の契約関係は契約当事者の自由な意思によって決定され、国家はこれに干渉してはならないということで、まあ、契約関係自由に決めれるよっていうね。で、これ自由に決めれるっていうのは、まあ、ほんまにそういうことで、ほんま自由ですね。例えば皆さんが6本持ってると思いますけども、その6本を誰に売るか自由です。もうそもそも売らない、これも自由ね。売る売らないも自由、売るとして誰に売る自由です。
売るとして値段なんぼつけてもいいと。ね。私の六方だって、これは3500円くらいで買ったものでありますけどね。いろんなもの書き込んでるんで、超ね、プレミアものとかね、1万円で売ると、これ自由ですからね。なので、そういう意味で、なんぼで売るか、誰に売るか、で、どういう売り方するかとかね、それも自由です。売り方だからこれね、例えば民法だけちぎって売るとかね、それも結局自由だよと。結局何でもかんでも自由だよっていうのがね、一応契約自由だと。こういうふうに持っとってください。はい。あと、義務が発生するのは、契約の時以外。プラスアルファ括弧の4まで過失があるときと思ってください。はい、過失、返してくれておいてください。過失責任の原則。事故の行為により他人に損害生じたとしても、故意過失がある場合にのみ責任を負う。ということで、不注意。ね。これ、過失イコール不注意と思っていただいて、まあ、まずはいいかなと思いますけれども、過失不注意。ね。注意すべきところを注意しなかった。不注意があったときに初めて責任が発生なのでね、不注意すらないと。これは責任発生しません。例えばですけど、寝てる間に無誘病でちょっと間違って人を蹴っちゃったとかね、そういうのがあったとしてもですよ、これ過失がなければ賠償責任なしと、過失なければ賠償責任なしと、これが過失責任の原則のね、言葉の意味でして、賠償義務という義務が発生するのは過失があるときだと、こういうふうにね、なっていくことになります。いいですかね、過失ね、なければ義務は発生しないというね、そういう感じもなってくるよと、こう思ってください。はい、横の2番ほっときましょう。 C ランクで置いといてもらって結構です。指導原理の修正とありますが、まあ所有権絶対とは言うもののなかなか絶対にならなかったりするね、ところがありましてね、お隣さん同士の紛争とかね、その辺が出てくるとまあめんどくさいね、いろんなことがありますし、私的自身の原則とありますけども、これ契約自由というものの水道契約については自由じゃないです。これ水道契約っていうのはね、市町村と、まあ一応各家庭ですね、これが結んでる水道契約になるわけですけども、これ水道契約自由だとか言うとですよ、市の方が、あんたね、維新の党ね、賛成しないみたいだからこれダメだとかね、そういうことだって大阪言われかねないということになりますよね。これ契約自由の原則を貫くと、水とか電気とかガス、ライフラインと言われますけども、これ契約自由の原則やると人が死にますんでね、なので、こういうライフラインについては契約自由の原則はないというね、そういう感じで持っていただくといいと思います。はい。ということで、横の2番は、まあ、C ランクでありますけども、とりあえずライフライン関係は、ちょっと、契約自由からちょっと修正されるというね、そんな感じであります。はい。まあ、ちょっと、切りもいいところまで来たんで、第2巻、ここから後半へということにしたいと思います。37ページの第2巻からね、後半ということで、一旦ちょっとね、ここで休憩取りましょう。まあ、なかなか、1回目のね、講義で結構、まあ、ボリューミーな感じではありますけれども、まあ、あのね、メリハリもつけながらではありますんで、ランク低いところは気楽にね、で、ちょっとランク高いところしっかり、ね、そんな感じのメリハリもね、つけてもらえるといいかなと思います。はい。一旦ちょっと休憩取りましょう。10分ほど休憩取ってください。はい、そしたらじゃあ後半の方にね、入っていきたいなというふうに思います。後半37ページから、まあ第2巻のね、試験のところから進んでいきまして、まあおそらくですけどもね、意思能力のあたりまで進んだら、まあね、一旦ちょっと復習の仕方とかのお話をしてね、時間余力があればまたその後進むというね、そんな感じしていきたいと思います。はい、とりあえずまあ一応37ページの第2巻ですね、試験のところから進めていきたいと思いますが、まああの午前中のところでも、午前中かね、前半のところでも、もしね、わからなかったとか聞きそびれたとかね、そういうのがもしあればもう遠慮なくね、質問してもらったら結構ですので、質問についてはもう遠慮なくね、ウェルカムですので、まあ、ちょっとこれだけね、ニーズいらっしゃるとお待ちいただく時間がね、ちょっと出てくるかもしれませんけれども、聞き漏らしたところとかね、あるいはちょっともう一回わからんから説明してくれとかね、そんなのも全然 OK ですし、まあ、去年なんかだとね、その学校の、大学のね、なんかこう、なんだ、問題、なんかテストの問題とかね、あるいはこうレポートの問題でね、これちょっとどうやったらいいのかね、そういう人もまあいましたけども、まあ、とにかくもうね、何らかの縁でね、ここに来て、何らかの形でね、繋がってますんで、なので、なんていうかな、試験終わるまでね、もう遠慮なく使い倒してもらったら結構ですので、なのでもうね、とにかくもう遠慮せずにね、質問したいことあればどんどん聞いてもらえたら嬉しいなというふうに思っております。はい、とりあえずは一応ね、37ページの話、続きですね、見ていきたいと思います。はい、第2巻の試験というところでありますが、ランクとしてはここを A にはするんですけども、言葉の学習と思ってください。原則 A、ごめんなさい、原則 A ランクね、原則 A にしているところは、ランクが上下ね、変動するところありますが、特に何もなければ A ランクというね、そういうふうに思ってください。はい、ここ横の1番、本当に言葉の学習でしてね。まあ、言えるよう書けるようにする必要はないかなとは思うんですけれども、どっちかというとね、この、2番のところに、なんか人格権点々、から身分権点々ってね、ありまして、この点々の右を見て、右から左の言葉が出てくるね。そんな感じでちょっと知ってもらえたらいいなというふうに思います。はい、とりあえず一応試験ということで、まあ一応民法上の権利ね、民法商法に関わるところかな、司法上の権利のことを試験と言いますが、いろんな、言葉遣いありますんで、ちょっとね、これ読んでわかるという状態にはちょっと早めにしといてください。はい。2番の括弧の B からで結構です。身分権からね、ちょっと解説してくれておいてください。身分権、身分上の権利、地位、親とか夫婦に基づいて認められる権利と。
まあ、いうことで、まあ、例えば身分権の一つとしてはね、親が子供に対してね、親権有するとかね、この親権、なんだまさに身分権の一つという感じになっていきます。まあ、言葉としてね、身分上の権利、ね、これは、まあ、身分権と、こういうふうに言うと思ってください。はい、続いて、まあ、多いのは過去の C です。財産権。H くれときます。財産権。権利の内容が財産的価値を有するもの。ということで、まあ、財産的価値ですから、金に変えれるというね、そこです。金に変えれるというね、これが一度ね、財産権と思ってください。はい。ですが、まあ、現状ね、不動産なんかはね、ものすごく価値のある不動産ね、そう言われてますけどね、この不動産の負は最近ね、マイナスの負を意味するというね、不動産ですね。本当になんていうかな、売っても誰も買い手がいないと。ね、お金を出してね、自分からね、売る人がお金出さないとね、買い手がいないとかね、そのままあったりするぐらいの、非常にこうね、問題のある、まあ、財産権。ね、マイナスの価値があるというね、そういうものもあったりしますんで、そういう意味ではこの財産的価値ね、マイナスも含むというふうに持っておいてください。はい。その後、はい、支配権と書いてありますけども、これもチェック入れておきましょうか。支配権。権利者の意思だけで権利の内容を実現することができる権利。で、これは物件ですね。典型的にはエグザンプルの物件にもチェック入れておいてください。はい。自分の意思だけで、これ支配権と思ってください。自分の意思だけで、イコール支配権というね、そういうふうに言っていきます。はい。それに対して、相手があるよ、請求権と思ってください。チェック入れておきます。請求権。他人に対してあることを請求することができる権利。エグザンプル、債権。これで結構です。まあ、債権というのはあくまでも人に対して請求することができる権利。相手が嫌だと言った時にはね、その後なかなか難渋するというところが請求権になります。はい。形成権、これ時々あります。これちょっとね、早めに慣れておくといいでしょう。形成権、これも点々の前と後ろチェックでときます。一方的指標示により、法律関係の変動を生じさせることができる権利。で、イグザンプル、取消し権というところにでもチェックでといてください。はい。民法の、まあ、4回目までにはね、必ず入ってきますけども、取り消しというね、こういう制度があります。例えば、騙されて契約したら、契約取り消せるとあるんですが、取り消しって何というと、取り消すよという一方的な発信ですね。これによって、契約をなかったことにできると。いいですかね。変動させると書いてますけども、契約をなかったことにできるというね。これが変動させるというね、そういう意味になっていきます。はい。とりあえず、まあ、一応、一方的な意思表示。で、変動を生じさせる。まあ、取り消しであればなかったことにできるというね。これが、まあ一応取り消し権、形成権と言っていきます。はい。それに対してまたその後ですけども、公弁権、これもチェック入れておきましょうか。公弁権、チェック入れておきます。権利の交渉を妨げる効力を持つ権利。で、エグザンプル、同時履行の公弁権と。はい。ということで、まあ、公弁権の公の字が上がらうという字になってましてね。要は、拒むというね、そういう権利と思ってください。拒む権利と。はい。ということで、ちょっとまあ、これは、よく考えたらそらそうだと思っていただくといいんですが、はい。A が B に対して物を売りましたと。こう思ってください。まあ何でもいいや。コンビニで、ね、コンビニで、A が、ね、持ってる、まあ例えばペットボトルの水とか売ったと。で、この時に、A から B に金くれって言ったら、B としてはどうします？いや、それ払うよと。払うのは払うんだけれども、ちょっとなんか言いたいことありません？ B としてみたら、金払えに対して、これ民法533というところにあるんですけれども、だったら、物と同時だと。いいですかね。金くれに対して、物と同時だと拒む権利です。はい。これがまさに公弁権の典型になります。まあ、公弁というのは、拒むと書いてますけど、まあ、拒むというか、どっちかというと、まあね、反論ですよね。公弁権ってどっちかというと反論権というね、そういう感じも言えるかなと思いますが、はい。B の立場で考えたら、そうですね。金払えと言われたら、物と同時だと、こう反論する権利です。これ、同時履行の公弁権と言います。これ、同様に、B から A に、引き渡せと請求したときも同じように A 言えますよ。代金と同時だと。こういうふうに反論できるというね。要は反対給付と同時だというね。反対の履行と同時だというね。これが同時履行の公弁権というね。そんな言い方をしていきます。はい。意外にこれね、論文で出ると見落とししやすい権利の一つでしたね。この同時履行の公弁権って意外にね、論文で見落とししやすいというね、そういうところがあったりしますが、はい。当たり前すぎて見落とすというね、そういうところでありますが、まあ同時履行典型的な公弁権の一つと、こう思っておきましょう。はい。管理権置いといてもらって結構ですし、過去の3番も一旦置いといてもらって結構です。とりあえず今チェック入れました。7箇所かな。7箇所、6箇所か。
6箇所の権利について右の点々の後を見て左の言葉が出てくるというね、そういう状態にはちょっと早めになっておくといいかなと思います。はい、いよいよ民法の1条以下の学習でして、ここから条文の話にね、だんだんと進んでいくような感じになります。はい、38ページ、はい、横の2番で私権の公共性と書いてありますけれども、まあ民法の中では結構大事なね感じでこうね、一応テキストなんかも書いたりするんですけれども、私権との兼ね合いでいくと横の2番書くのはほぼほぼね最後の最後というね、そんな感じになります。一応ランクとしては B にしておきますけれども、論文ではもう最後の最後というね、そんな意識を持っててもらった方がいいぐらいのところかなと思います。またその辺の種明かしはこの後ねお話をしていきますんで、とりあえずこの論文で書くとしたら最後だぞっていうね、これがもう私権の公共性の話という感じになります。はい、横の1番ほっといてもらって結構です。まあ憲法の話なんでね、縦の1番はほっといてください。で、縦の2番審議誠実の原則とありますが、はい、早速ちょっと条文民法の1条を見ていきましょうかね。はい、民法の1条の2項から見ていきましょうか。はい、民法の民法1条、ごめんなさい、1条ですけれども、まあ、1条の1項はね、これ、憲法を勉強したことのある方はね、憲法の財産権のところにね、29条2項みたいな条文がありまして、それと同じような条文が書いてあるだけで、1条1項あまり意味ないんでほっといてください。ね、1条2項からもう民法始まったというふうに思っておくといいですね。はい、1条1項、これ憲法の言い換えなんでね、なので憲法の言い換えほっといてください。で、2項からいきます。権利の行使及び義務の履行、誠実に従い、いや、審議に従い誠実に行わなければならない。ということで、まあ、ここのポイントになるのは審議、誠実のところですね。審議に従い誠実にということでね、例えばですけども、お金借りたい人がお金返しますと。お金返すときに、この野郎持っていけバカ野郎とか言って撮影さんの方を投げるとかね、これやると審議に反するというような感じになってきますね。いいですかね。審議に反し、ね、誠実に反してもいけない。ね、審議、誠実。義務の履行、基本的に、まあ、誠実に行いましょうというね、そういうところだと思ってください。はい、ただまあそれだけの意味ではないです。ね、そのね、返すときに札束を投げてはいけないとか、この当たり前じゃ当たり前でね。で、それ以外にももちろんね、適用できるのがこの審議則になりまして、ちょっと守備範囲はかなり広いというふうに思ってください。で、それの話が2番になります。はい、2番の括弧の1、ちょっと守備範囲広いよということで解釈ざっと入れておきます。1条2項で2行目、審議誠実の原則審議則とは、当該具体的事情のもとにおいて互いに相手方から一般に期待される信頼を裏切ることないよう誠意を持って行動すべきという原則と。ということで、まあこれはまだね、今の段階ではふーんと聞いといてもらったら結構ですけども、例えば物を買って、まあ例えば何でもいいや、大型の家具でも買ったと思ってくださいね。大きなこうね、家具をまあ IKEA で買ってですよ。で、家に運んでもらったと。で、運んでもらう際にはちゃんと丁寧に扱ってほしいですよね。いいですかね。運ぶ際に、例えばね、玄関入り口の壁にドーンとぶつけたりとかね、それじゃやめてくれという感じでして、運ぶんであれば丁寧にしてくれ、みたいなね、そういう話がこの審議則ということで、まあ本当に守備範囲は広くね、広がっていくと、こう思ってください。単にね、札束投げてはいけないとかそういう話ではなくてね、それ以外にもどんどんね、広い場面で適用されうるというふうに思ってください。はい。これがまあね、過去の2番のところで書いてありますが、とにかく妥当範囲、広いと思ってもらったら結構です。妥当範囲、広い。民法全体と思っておいてください。ね。民法全体がもう審議則の適用対象と。ね。そう思っておいてもらったら結構ですので、とにかく広いと。こうなります。広い分、どんな時に使うかがよくわからないというね、そういうことになりそうなところになりますけれども、まあ、典型的な使う場面を知っておくといいかなというふうに思います。はい。過去の3番で、機能というふうに書いてありますが、過去の日のところね、これも今は作業だけにします。解説チェックと入れておきますが、作業だけでチェック入れておいてください。社会的接触関係に立つ者の間の規範関係具体化する機能。で、丸の2。賃貸借契約の解除の制限、信頼関係破壊の理論と書いてありますが、これ過去の B は今はまあ何のこっちゃとなると思いますんで、賃貸借学習後で結構です。過去の B はね、賃貸借学習後で、賃貸借の際に非常に大事なね、場面として現れてくるという感じになりますが、ちょっとここは今のところはペンディングで結構です。賃貸借なんかではまた審議則出てくるんかなとね、そういうふうに思っててもらったら、まあ今は結構です。はい。39ページ。過去の C。ということで、これが一番民法では使う範囲、可能性があるかなというね、そんな話になるでしょうか。括弧の C、E のところね、これよかったら解釈入れておいてください。禁半減の原則と。はい、ということで、E、タイトルね、禁半減ということで、これよくね、使っていく場面であります。ね、禁半減イコールこれ何かというと、矛盾挙動の禁止と思ってください。はい、禁半減ということで、まあ漢字3つ追いかけると分かりますけれどもね、半減を禁ずる。半減って何かというと、
言ったことに反する。これを禁ずると。ね、言ったこと、責任持てと。平たく言ったらそういうことです。ね、禁半減。言ったことと違うことをするなと。こういうことね、矛盾共同の禁止ということで、禁半減、これどこどこね、民法では出てくるかなと思います。はい、民法どころじゃないな、行政法まで行っても7科目でも何度も何度も、ね、出てくるところでありまして、禁半減、言ったことと違うことするなということでね、矛盾共同の禁止というふうに思ってください。はい、ろ、これについては矢印708条と書いておいてください。ろについては708条。で、今はまだ見なくて結構ですんでね、全体学習後に戻ってきたら、ああ、そうだったなというね、それがわかるでしょう。はい。歯については使いません。事情変更の原則と書いてますが、戦争起きたとかね、こんなんです。ね。戦争起きたとか、ね、天変地異が起きたとかね、そういうのがまあ事情変更でした。まあほとんどないと思っていただいて結構ですんで。なので歯はほっといてください。はい。2、これ民訴でよく使うかなって感じですね。なので2については民訴と書いてもらった方がいいかなというふうに思います。はい、民訴で使いません。任意のところも今はほっとくということで、まあ民法の中で、この審議則よく使うかなというのはこの禁半減ですね。これよくよく出てきますんでね、言ったことと違うことすんなということでね、ここは半減、言ったことに反すること、これを禁ずる、禁半減、まあそういうね言い方をします。で、まあちょっとね、まあ大学生の中でもね、ちょっとこう勉強したぜっていう方はね、この禁半減の原則かっこよく言うとね、なんかエストッペルの原則とかね、そんな感じでかあのカタカナで言うね、そういう人もたまにいますけれども、まあどっちでも結構です。エストッペルって画数っていうかね、文字数多いんでね、漢字で書くと、まあ禁半減と書いた方が短くて済むんじゃないかな、どっちでもいいけどね、エストッペルの原則とかね、そういうふうな言い方をしたりもします。はい、とりあえず30ページまで行きましょう。40ページ、はい、次のページに行っちゃいましょう。審議則、まあ禁半減というのがまあよく使うっちゃ使うところでありますが、まあ権利乱用、はい、こちらの方はよりまたねもやっとするね、そんな感じのものになります。はい、1条3項ですね、ちょっと条文見ておきましょうか。1条3項、はい、1条の3項ですが、権利の乱用これを許さない、こんな風に書いてあります。これもまたね、よく分かりにくいところでね、何が乱用なのということで、よくよく分かりにくいですね。権利の乱用、乱用って何やねんということで、この乱用に当たるのがどんな時なのか、これよー分からないなと。で、先ほどの1条2項、審議則のところもそうでした。適用範囲広いけれども、どんな時使うかよく分からんな。1条3項の審議則じゃ、権利乱用か。どんな時に乱用かもこれよく分からんなと。で、非常に抽象性が高いので、この1条の2項と3項は共通で、ちょっとこういうふうに思っとってください。どんな時使うかというと、既存の制度では おかしな結論になりそうな時に使うと。こう思ってください。これが1条2項3項の共通項。はい、1条2項3項と書いてますが、1条2項3項ね、これどの時に使うのっていうと、どうなってもこの結論おかしいという時に審議則に反するから結論変えると。権利乱用なので結論反対にすると。まあそんな感じでね、使うことになります。はい、最後の最後と思ってください。とにかくね、最後の最後で既存の制度で説明してみました。でもその結果こうなりました。おかしい。なのでこれを修正します。こんな感じでね、使っていくのがこの権利乱用と思ってください。審議則も一緒、ね、既存の制度ではおかしいという時にこの審議則これ使う、権利乱用も同じ。はい、それをもうこの後ね、具体例なんかを見ながらね、マスターいただけるといいかなと思います。はい、40ページの3番、まず異議趣旨と書いてありますが、異議趣旨ちょっと解説チェックをざっと入れておきたいと思います。はい、異議趣旨のところも解説ざっと入れておきましょうか。40ページです。1条3項で、権利の乱用はこれを許さない。で、1行目のマス飛んで、外形上は正当な権利の行使のように見えるが、具体的実質的に見ると権利の社会性に反し、権利の行使として是認することが妥当でない行為を禁止する。とはいうものの、めちゃくちゃまた抽象性高いですね。乱用とは何かとこう言い換えてるんですけれども、これまあ別に言えるようになる必要はないですよ。この括弧に1番ね、3条言えるようになる、書けるようになる。ここまではいらないんですけども、とにかくね、おかしな結論になりそうだという時に使う。これが権利乱用と思ってください。既存の制度、ね、これ、外形上は正当な権利の行使のように見える。これ言い換えると、既存の制度、の説明だと思ってください。でも具体的実質的に見ると権利の社会性に反しイコールおかしな結論になりそう、こういう意味だと思ってください。で、
結論を変える。で、権利の行使として是認できることで適当で、妥当でないものを禁止すると書いてますが、要は結論を逆にするというね、そういう作業を営んでいきます。はい。じゃあ、乱用って何やねんということで、まあ、乱用に関する一応一般的な基準が括弧の2番書いてまして、括弧の2番、乱用かどうか、ね、この後の判例と同時にね、ちょっと当てはめしてみるといいかなと思いますが、まずちょっと作業だけ解説チェック入れといてください。括弧の2番、乱用か否か、1行目の真ん中からチェック入れておきます。権利を行使する者の主観的対応外位など、から次の行で行使される権利がその社会的機能から見て保護に値するか否かという客観的基準で4行目その両者を考慮すると。はい、ということで、まあ、乱用に当たるかどうかについてのお話ですけども、1行目の後半でまずは主観的と書いてます。で、法律用語で主観と聞いたら頭の中身を指していると思ってください。行為者の頭の中で悪いことを考えてる、ね、これは乱用の一つの要素になると。でも内心って、やっぱり、分かりにくいということなんですね。外形上偽善者というのがいたりしますよね。まさにね、外形的にはね、善のように見えても、頭の中では悪いことを考えているという人はいっぱいいるんで、そういう意味で、まあ、頭の中でやっぱりこう、分かりにくいというのがあるので、それよりも、外に現れたもの、これが2行目後半、客観的基準と書いてますが、外に現れたものと思ってください。内心ではなくって、外に現れたものですね。これを客観的というね、そんな言い方をします。はい。ということで、外に現れたもの、つまり相手から見えるものというね、そういうことになるわけですが、それを、基準に、まあ、持っていく、ね。主観と客観、両方を併用して見るというね、主観だけじゃなく客観もちゃんと見るというね、そういう発想で見ていただくといいと思います。はい。早速練習してみましょう。うなずき温泉事件ということで、ダイヤモンドですね。うなずき温泉ということで、まあ、北陸やったかな、その辺にあるね、温泉であります。実際になんか、新幹線の駅もあるね、その辺になりますけれども、まあ、一応ね、うなずき温泉というね、昔あった事件、ざっと問題チェックを入れておきましょうか。はい、これ練習問題と思ってください。事案問題チェック、ね、ちょっと入れておいてください。 X はうなずき温泉を経営する Y 会社が他人の土地2坪ほどをかすめて飲油管これを設けているのに目をつけ、その土地を買い受けて Y に不当に高額な価格での買い取りを要求したが拒否された。そこで X が Y に対し飲油管の撤去を請求したと。はい。ということで、まあ、一応練習問題という意味でのこれ問題チェックです。ね。で、練習問題ですので、どういうことをやるかと、まず原告の主張から入って考えてみようと。もちろん時系列のね、整理から入りますけれども、はい。Y 会社、これがありまして、ちょっと絵描くのはもう下手くそなんで、それはもう勘弁してください。で、温泉旅館の絵でも描けたらいいんですけどね、ちょっとうまく絵が描けそうないので、描けそうな方は描いていただいたら結構ですが、はい。うなずき温泉の経営会社ですね。はい。で、温泉。基本的に自分の土地だけでパイプを引いてたつもりだったんですけども。源泉からのパイプのここの部分が X 所有地を通ってたと。こんな感じです。いいでしょうか。 Y のこの温泉会社に通っていてた源泉からのパイプですね、これが X の土地をかすめて通っていってたと、こういう感じです。まあ、X の土地は現在 X 所有ですけどね、もともとは別人所有です。はい、なのでまあ 元 A ね、元 A の所有だったけれども、これが次に X の所有地になったと。はい、この時にX からしてみると、まず原告ですね。何言いたいですか？ Y に対して。俺の土地に勝手にパイプ通すなって、そういう感じですね。不法占拠まで言えるかっていうと、パイプ、しかも2坪ですからね。範囲としては少ないかなってことで、妨害排除請求。これで考えてもらったらいいと思います。なので、これまずは原告の請求。X の Y に対する、所有権に基づく、妨害排除請求と。これをしたいと考えられるはずです。いいでしょうか。まずここから出発です。で、手控えで書くときにはこんな全部書いてたらキリがないんでね、僕はこの後こういう略し方をしていきます。所有権に基づく
妨害排除請求。手控えで書くときにはこんな感じで結構、自分が分かれば結構なんでね。丸書、妨害。この丸と文字ね。これ私結構乱発しますんでね。これ略語。自分なりの分かるような略語と思ってください。所有権に基づく妨害排除請求です。はい。これが認められるための要件は、X 所有 Y 妨害ということになりますね。はい。もうおじさん、これ論文の問題の解き方、もうそのまま実践してるだけですけども、論文も実際こういう感じで順番に検討していきます。まず、請求何と、妨害排除請求と。で、その要件は、原告所有、被告妨害と。で、原告所有が認められるかですけれども、ここは確かに、AX 間で売買があったので、認められそうな感じですね。Y 妨害もパイプが通ってるんで認められそうな感じですね。ということで、これ原告の請求は認められそうという、こういう結論になります。いいでしょうか。要件整ってるんですよ。形上は。原告所有、被告妨害という要件整ってます。じゃあ、被告側から何か反論ありますか。ということで次、Y の反論ですね。で、これは民法全体でやると分かります。物件的な妨害排除請求に対しては、典型的な反論が4つほどあるんですが、典型的な反論4つとも、これ今回使えないというね、そんな感じになりまして、これ反論実はないんです。反論が、既存の制度では、困ったという話になります。はい。Y からすると、自分の温泉会社のパイプが人の土地を通ってると。これ反論になるとしたら、借りてるとかやったらこれ反論なんですよ。借りてるからと、その土地を。二つ棒ほどね。お金出して借りてるから。借りてるとかやったら反論できるんですよ。あるいは、あんたの所有じゃないやんとか、これも反論になるんですけども、これは全然ないんですよ。だから既存の制度での反論が実はないと。どうしようと。で、ここで出てくるのが、権利乱用と。最後の最後に出てくると。既存の制度では説明できないというのを踏まえた上で、権利乱用という制度の検討に入ると。こんな感じになります。で、今示した通りに論文も書いていければ論文になりますので、正しく順番考えれるようになれば論文も書けるようになっていくはずですのでね。なので、正しい順番で考えれるようになる。これがすごく大事なところと思ってください。はい。ということで、まあ、ここで、権利乱用の反論ですね。確かにまた、今回のところは言えそうな感じでしてね、反乱用ね。まず一つ、客観的基準からいきましょうか。今回、人の土地通ってますが、どれほど通ってますか？わずか二坪。二坪ってなんぼ？ 6 平方メートルぐらいです。2メーターかけ3メーターぐらいですね。6平方メートル程度に過ぎないわけですよ。いいですかね。で、もしこの権利認めたらどうなる？妨害排除認めたら。温泉旅館経営できないですよね。温泉がだって通らなくなるから。だから、客観的な対応として、わずか二坪ほどっていうことと、仮に妨害排除を認めたら、温泉が経営できなくなるという客観的な基準ですね。客観的な問題が生じると。いいでしょうかね。で、加えて、X さんの内心けしからんですね。不当に高額の買取を要求して拒否されたから仕返しでやってるというふうに言えるんでね。内心もけしからんと。ということで、これ合わせて乱用だという説明ができるということになります。いいでしょうか。とりあえず、まあ一応ね、今回の問題でいくと乱用に当たるかどうか。はい。客観的な基準でいくと、わずか2坪。で、さらに、温泉経営に支障。このあたりがね、客観的な基準と。まあ、客と書きましたが、客観的な問題点としては、わずか二つ棒ほど通ってるに過ぎない。で、温泉経営にも支障がある。で、内心では、まあ、この言葉使えたらものすごくかっこいいですけどね、異種返し、仕返しっていうとね、ちょっとこう、ね、あれも日常用語なんで、ね、異種返しという言い方をします。異種返し、これ仕返しっていう意味ですね。異種返し、内心として
不当な高値の買い取りを拒否されたことに対しての仕返しというね、けしからんなという内心です。なので合わせて権利乱用というね、これを合わせると総合的に見ると権利乱用だと。はい、まあこんなんすぐにできる必要ないですからね、とりあえず当てはめについては僕が言ったこと、あ、そらそうだなというふうに納得できたらそれで結構ですね、この当てはめについては2年後にできるようになれば結構なんでね、なので今すぐねできるようなんて絶対言いませんので、この乱用の当てはめはめちゃくちゃ難しいので、なのでここはもう乱用について、あ、なるほど、こうやって当てはめするんかと、客観的な面と言ったら、あ、今回やったら温泉というとこと2坪、これがちょっとなんか使えそうだと、でそれどうやって使うかな、ね、2坪に過ぎないとかね、温泉に支障をきたすとかね、そういうふうにまあ一応言えるかなと。で、あとは内心の面で、あ、不当な、あ、買い取りを要求されるの拒否されたから、こういう請求したんだなというね、そういうふうな、まあ、一種返しね、そういうふうに言えるかなと。まあ、そういうところでね、この当てはめについてはもう参考ということでね、聞いておいてください。はい。ということで、まあ、この、うなずき音声ね、懸念乱用の乱、典型的な当てはめ練習にね、使えるよということで、ここ、事例問題にね、問題チェック入れましたけれども、こういうところでの復習の際ね、まず原告の請求何かな、ここから入ってくださいね。で、原告の請求の要件はどうかな。で、次に被告の反論。で、あ、反論困ったな。で、権利乱用だというふうにね、最後持っていく。こういうふうなね、復習ができたらもうこれで OK かなというふうに思います。はい。とにかくまず主張反論をちゃんと組み立てできるというね、この組み立てすごく大事なんでね、主張と反論の組み立て、この練習をね、しっかりとちょっとやってみてください。はい。その下のダイヤモンドについては練習したい方はやっていただいて結構ですが、2年目でも、2週目でもいいかなというね、平成25年の再犯、ちょっと新しい判例ですし、賃貸借学習してないんでね、なので、この25年の再犯については2週目ないしは2年目で結構かなというね、そういうことでもう今は置いといてもらって結構です。はい。第41ページ、入ってみましょうか。はい。権利乱用ということになるとどうなりますか。はい。基本的には、権利乱用ということは権利認めないという、そういうことになりましてね、妨害排除請求権を先ほどやった認めないというね、そういうふうな使い方をしていきます。はい。効果、よかったら返してくさっと入れておいてください。権利本来の効力認められない。まあ、要は権利乱用ね、反論で使える。ね、この効力認められないやから、要は反論で使えるというね、そういう感じですね。妨害排除請求に対しての反論とかね、とにかく反論で使える。これが権利乱用というふうに思っていただくといいです。はい。で、これ、やりすぎたらどうなるかっていうと、先ほどのやりすぎたら、例えばね、妨害排除請求して、相手の温泉旅館に経営上大打撃を与えたとかね、そうなるとどうなるかというと、温泉旅館からしたら損害賠償を請求したいと、こうなるはずなんでね。なので、相手からすると、括弧の B、これが出てきます。青文字してくれておいてください。損害を与えたときには、あ、解説してくれ、こうですよ。損害を与えたときには、不法行為として、で、ちょっと飛んで、損害賠償を命ずられる場合があると。まあ、不法行為であれば基本損害賠償というね、反応していただいたら結構ですが、まあ、やりすぎたら損害賠償だと、こういうふうにも取ってください。はい。で、括弧の C、その後、括弧の C の2行ですね。これは C ランクにしといてもらって結構ですので、括弧の C の2行。ね、米印はちゃいますよ。米印はちゃいますが、括弧の C の2行は C ランクで結構です。真剣喪失と書かれてますが、かなり細かい制度なので置いといてください。はい。間にあるダイヤモンドですね。間にあるダイヤモンドについてはね、これ、やりすぎた不法行為まで行ったというね、そういう事案でして、一読しておけば結構ですね。とにかくなんか覚えるなんていうのはこれね、しなくて結構ですし、まあ事案、範囲上がってますけれども、これも特に、ノーチェックね、ノーチェックで構わないし、まあ読みたい方読んでいただいてももちろん結構だよと。権利乱用の一例として、あ、損害賠償まで認められてるわぐらいのね、そういう感覚で結構かなと思います。はい。最後、米印、なお書き。これ、冒頭に出たところの、まあ繰り返しになりますが、米印、なお書き以下返してくれておいてください。権利乱用の禁止は一般条項で、要件も不明確なので民法の他の条文などによる救済不可能な場合に補充的に最後の手段として使うべきということで、これよくね、司法試験なんかでもあるんですけどね、困った時の審議則とかね、困った時の権利乱用とかいう形で使う人がいるんですけども、そうじゃないね、とりあえず既存の制度でいろいろやってみて、それでもダメだからという最後の手段にしといてください。で、これ論文でね、やっちゃいけないのは権利乱用の乱用というね、そういうことが起こるんですよ。で、権利乱用の乱用とかね、審議則の乱用とかね、そういうのやりすぎると非常に印象悪くなるんで、とりあえずまず審議則権利乱用は最後の最後の手段というね、そういうふうに慎重に最後までね、他の制度で頑張って説明してみるというところをやってみるといいと思います。はい、次のページ行っちゃいましょうか。はい、42ページ、4番のこれタイトルの中身がちょっとずれてましてね、4番試験の実現と書いてますが、4番タイトル気にしないでください。で、タイトル気にせずに4行目に解説してくれてもらったらいいでしょう。はい、4行目、してくれておきます。自分の力で権利の内容を実現するいわゆる自力救済、例えば自分の更地の上に知らない間に他人が建物を建ててしまったとき、それを壊して取り払ってしまうことは原則として許されない。で、これを認めると社会の秩序は保たれないからと。
はい。ということで、まあ、自力救済認める国もありますよ。どっかの国みたいにね、お隣さんかな。お隣の国とかね、もう自力救済やりまくりというね、そういうところありますけれども、これやりまくると、結局、力の強いものが勝っちゃうんですよ。いいですかね。これ、例えば、まあ、隊員がね、不法に、その自、なんていうか、建物を建ててる。ね、自分で取り壊していいとかね、自分でブルドーザーガッと壊すと。これしたらどうなるか、ちょっと相手から仕返しが来るんですよね。そういう意味で、要は、自力救済すると当然、相手も人間ですからね。それに対する仕返しが来て、で、またそれに対する仕返しが来てでね、仕返し合戦になっちゃいますんで、なので、これは良くないということで、権利乱用について、自力救済については認めないよというね、これが一応日本の法制度だというふうに思っておいてください。はい。もうエンドレスに紛争続きますんでね。これやってしまうとね、もう自力救済やっちゃうともう本当にエンドレスに続いてしまうというね、そういうリスクが伴ってきます。はい。ということで、まずは審議則、権利乱用の関係がここまでというところでして、まあまあね、民法の中ではまあ軽いお話でありますけれども、ここからもう少しね、深いお話が入っていきます。第2章、試験の主体ということになりますけれどもね、第2章全体、人に関するね、学習というふうに思っておいてください。人というね、それに関する学習だよというね。なので、まあ、仮括弧人、ね、人とでも入れておいてもらったらいいかなという感じがします。はい。で、民法上、人として扱うのは、もちろん皆さんね、生身の人間ですけども、生身の人間という第一節、自然人。これと、第一節がこれってことは、第二節が次のが来るんだろうと思ってください。第二節61ページまでいきますが、はい、61ページ第二節。はい、61ページ見ると、第二節、法人とありますね。自然人と法人。これが一応民法上人として扱うというね、そういうものだと思ってください。民法上人として扱うのはこの2種類だけというね、そういうふうに持っておくといいかなと思います。はい。これの学習が A 書第2章のところになりまして、ちょっとね、ここは、契約に関するね、お話も少し入ってきますので、ちょっとだけレジュメをね、見ていただこうかなと思います。はい。レジュメの9ページのところにね、入っていこうかなと思いますけれども、はい、レジュメの9ページね、これ42ページ以下の学習にあたってのちょっとね、まあ総論的なお話になってくるんですけれども、こっから先の学習なんですけどね、レジュメ9ページの、タイトルから見るとちょっと分かりにくい内容にはなるんですけれども、このレジュメ9ページ書いてるのは結局何なのかというと、契約前のトラブルの整理と思ってください。今からまさに民法相続ということで、契約前、の原因があるトラブルですね。これを様々見ていくということでして、契約前のトラブルに関するちょっとした整理と思ってください。で、ちょっとね、見ていきますと、1番契約の成立要件とありますけれども、契約の成立要件ではまあトラブルになるというのはね、それほど、民法の事例ではないかなと思うんですけれども、契約前のトラブル、一応4つの分野に大きく分けうると。成立に関するトラブル。有効性に関するトラブル。で、効果帰属と書いてますけれども、ここは代理と思ってください。代理に関するトラブル。で、効力発生に関するトラブルということで、まあ4種類一応あり得ると。こうなります。4種類ね。契約前の原因としてのトラブル。まあ大きく分けるとこの4種類。ね。まず成立をめぐるトラブル。有効性をめぐるトラブル。代理に関するトラブルと、あとは最後、効力に関するトラブルというね。とりあえずまあこの4種類。があり得るんですけれども、でそれぞれまあ順番に学習するかというと別に順番ではなくてね、あっち行ったりこっち行ったりというところは出てくるんですが、でこれ全体にまあ共通で言えるところではあるんですけれども、はい、一つ目、実はこれね、契約の成立要件の学習をしているんですけれども、約定債権の主張要件、これ実は1の要件だけで完成というふうに考えられています。が代金払えというための要件は売買契約の成立であると。こう思ってください。物の引き渡しを請求するための要件は売買契約の成立であると。ということで、この1はこれ言い換えると、約定債権の主張要件というね、そういう整理の仕方ができます。はい。約定債権の主張要件が、まあ、一つ目。ね。契約の成立要件のお話。で、まあ、ここ、契約成立って結局何で成立するんですかっていうと、まあ、またね、しかるべきところでありますが、意思表示がね、合わさった。ね。売ります。
買いますというね、この意思表示がまあ合致した。これでまあ一応契約成立だというふうに言われていきますけれども、まあこの辺の深い話はまたね、追ってお話しますんで、とりあえず契約トラブルについては成立めぐるトラブル、有効性めぐるトラブル、代理めぐるトラブル、効力発生に関わるトラブルのまあ4種類があるというところをまずちょっとね、大きく見といてください。で、この後学習する内容はほぼほぼこっから以下になります。成立に関するところはもう当然の前提になってね、成立はしてるんだけども、有効性に関してのトラブル。まあ、客観的、主観的というね、そういうふうにまあ一応書いてありますけれども、まあ、契約の外側にある有効性の問題と、契約者の内心に関わる有効性の問題と、ということでね、この辺はちょっとね、有効性に関わるお話。ここから先やるのは、実はここになると思ってください。今から学習する内容はここの後い。能力に関するところと内心意思に関するところとね、これをめぐるトラブルが今から見る42ページの第1巻、第1節、第2節かな。このあたりは有効要件に関わるお話という地図けができますんでね、ちょっと今どこやってるかっていうのはね、ちょっとわかるようにしといてもらえたらいいです。今やってるのはこの契約の有効性めぐるトラブルの中の丸の2あに関するお話ね、丸の2のあに関するお話が今から来るね、自然人とかね、法人に関するお話なんだというふうに思っていただくといいかなとは思います。はい。でちなみにですが、まあ、契約のね、大体こうね、主張反論ですけれども、約定債権の主張に対して反論として契約が無効だとかね、あるいは取り消しだという争う側が主張するとかね、そうなるのがこの2つのところで多いんですけれども、この辺ちょっとね、もう少し正確にねお話をしていく形にしたいと思います。はい。ということで、まずは言葉の学習と割り切りましょうか。第1節、自然人とありますが、自然人の第1節ですね。横1、横2については WA、WA にしといてください。横1、横2ね。これは WA2 つ入れといてください。はい。自然人って何ですかということで、とりあえずこれ、生身の人間を自然人というでね、そういうふうに理解しておくといいかなとは思います。とりあえず横の1から書き出し、チェック入れといてください。私権、すなわち、権利義務の主体となり得る地位、資格のことを権利能力と言っていきます。で、3行目。権利能力有する人を人と言い、民法上人には自然人と法人があると。で、このうち横の2番。自然人とは我々人間のこと。で、人間は生きている間は全て権利能力者。ということでね、とりあえず人については民法上ね、この自然人と法人2つに限定するというふうにもとってください。ね、まあ、いろんなね、その、YouTube とかね、いろんなものでね、猫動画とかありますけどね、もち様とか、いかにも擬人化されててもね、あくまでもね、その、ペットとかね、動物ね、これは物扱いと思ってください。ね、人のように扱われているものはね、いっぱいありますけれども、ロボットとかね、ペットとかも、あらゆるものは全部物。人ではないと。こういうふうに持っててください。人は生身の人間と法人。この二つだけ。というね、そういうふうに持っておきましょう。はい。ということで、まあ一応いかにもね、擬人化されているものがいっぱいありますけどもね、これは全部人扱いしない、物扱いだというふうにね、持っててください。はい。で、自然人については横の2は今チェック入れたところでありましてね、生きている間は全て権利能力者。ということで、じゃあ生きている間、つまり生まれるってのはいつから死ぬいつまでとかね、その辺の話がちょっと問題になってくると、こう思ってください。はい、第1巻続けていきましょう。権利能力、原則 A に挙げておきましょうかね。原則 A ということにしておきます。はい、権利能力のところは原則 A でありますけれども、原則 A、もう一度繰り返しで横1回してざっと入れておいてください。権利能力とは、司法上の権利義務の帰属主体となる地位資格。ということをね、権利能力と言っていきます。まあ、権利義務の主体となる資格ね、まあ、権利義務の主体となる地位資格ね、このあたりがキーワードかなとは思いますが、とりあえず、まあ、権利能力ないと、とにかく契約は無効だと。言い方はそういうことね。権利能力なければ無効だと。だから、例えばね、持ち様がなんかこうね、そのチュール買ったとか、これありえないね。その持ち猫みたいな猫みたいなのがね、この売買契約結ぶことはできないわけですよね。そういう意味で、まあ、とりあえず動物については自然人、ね、法人でもないので、契約の主体となることはできないと。こういうふうにね、考えてもらったらいいかなと思いますね。はい。とりあえず、まあ一応権利能力、ね、権利能力なければ契約は無効というね、そんな感じになってきまして。はい。ここから先のところに少し大きくね、関わってくるので、はい、能力意思に関するお話ですね。有効要件に関してちょっと幅広くやりますが、はい、能力意思表示の制度に関するお話なんですけれどもね、多く使われるのは契約上の請求に対する反論として使うと。
から代金払えと言ってそれ言ってきたに対して、いや、買ったのは猫だから代金支払い義務はないみたいなね、そんな反論ですね。ちょっとバカバカしいですけどね。とりあえず能力とか意思表示に関する制度は契約上の請求に対する反論に使えるというのがまず1点目と思ってください。それともう一個、履行したものの返還請求。返せというね、ここで使っていくと。で、返せという請求で物件と債権と2つあり得るんでね、物件だったら物件的請求に入ることもあるし、債権だと、まあね、これはまた条文があるんですけれども、返せというね、この場面で、まあ民法だと121の2とか条文があるんですけれども、その辺使っていったりしますが、とりあえずまあ返還請求、ね。ないしは、請求に対する反論、ここで能力と意思表示のところは使っていくよというね、そういうことが多いかなと思ってください。はい。なので、まあ、ここの学習する際ね、権利能力以下ね、学習するときには、契約の履行請求に対して、いやいや、払わないよ、払わないよというね、能力ないから無効だと、こういうふうに言っていたりとか、あるいはね、無効な、ね、契約だから返せというね、こういう言い方をしていくというね、この辺が一応使いどころと、こう思ってください。はい。ただ、権利能力で問題になるのはそんなに多くはないですけども、そういう意味で横の2番ですね、43ページのこの2番、ランク B に落としていいかなというね、そんな内容になります。権利能力の式。あんまり議論することないかなというね、出たとしたら10年ぐらいしばらくいいよってね、このランクというのはちなみにね、出題頻度に関わってくるところでね、B ランクというのはまあ10年に1回ぐらいというね、そんな感じのね、出題頻度になりますね。で、A とか W になると、まあ A でまあ数年に一度ね、W だと毎年出てもおかしくないみたいなね、そんな感じのこう印象でして、重要度はちょっと変わってくるね、そんな感じです。はい、ということで横の2番の B ランク、ちょっとね、論文では使いますけれども、権利能力の始まり、いつからということで1番、書き出しから返してくれておきましょうか。自然人。出生時からで3条1項。これに返してくれておきましょう。で、出生っていつからわぎゃーと生まれるいつからでしょうというと、体から一部から出てきたじゃなくてね、2行目ってくれておきます。生きて母体から完全に分離することを言うと。ほら、これ厳密な言い方すると、分離するといつまでいつやねんって、へそのを切ってからかね、それとも体全部が出てからかね、その辺の微妙な感じになりますけれども、とりあえずまあ一応体全部が出てからというね、そういうふうに持っとってもらえるといいかな。とりあえず体全部ね、出てきて完全分離か。分離やね。全部露出で分離。まあそこまでありますんで、まあ一応ね、へそのを切ってね、そこでようやく分離というね、そんな感じで持ってもいいかなという感じがします。一応、ニックネームでは全部露出というね、そんな言い方してますけれどもね。なのでまあとにかくまあ体全部出てからだとね、その話、少なくとも体全部出てからだというふうに持ってもらえたら結構です。はい。で、例外が生まれる前。これどう言いますかというと、胎児と言います。で、胎児の状態ではどういうふうになるかということで、原則2番、括弧1、こうなりますね。書き出しから返してくれておいてください。胎児はまだ人ではないので、権利能力有しないのが原則と、こうなります。そらそうですね。2番括弧の1、赤ちゃんがね、アマゾンポチとかこんなことできるわけないのでね。なので、そういう意味で、まあ当然権利能力は持たないよとね。胎児ということで、まあ権利能力もなしと。まだ人じゃないからと思ってください。けども、胎児といえども、あと数ヶ月後には人になるんですよね。間違いなく。いいですかね。で、その辺でバランスが崩れるのは良くないねってことで、1行目待つ。続きで返してくれておいてください。やがて人となることが予想されながら、生まれるのがわずかに遅いという単なる偶然によって、一切の権利否定されるというのは均衡を失すると。はい。ということで、まあ、そこの、説明のところ、若干ちょっと空白が、青文字123の右側あたりね、空白があるので、ここにちょっと書いておいてもらったらいいかなと思うんですが。はい。A と B の夫婦の間に、すでに生まれた子供 C と、まだお腹の中の赤ちゃん D がいると思ってください。で、あまりちょっと考えたくない、現実に考えたくはないですけれども、仮に A が死亡すると、とても悲しい一家になってしまいますけれども、まあ、そこのね、ところは法律の世界は、そういったところ、鉄の心で見てください。ね。そういうところ、感情移入すると大変なことになるね。感情移入せずに、そう、鉄の心で見てください。A が亡くなると、どうなるかというと、相続が生じます。誰が相続します？というと、相続できるのは権利能力ないとできませんからね。
まだ生まれてない D さんは相続できないのが原則です。いいですかね。B と C で相続になるはずです。こうなります。けどです。この A さんが亡くなったというのが、ね、で生まれる直前とかね、あるいはもうで生まれた寸前、あるいは直後に A が亡くなったとか、もう微妙な時期だったとしたら、これかなり難儀な話ですね。で先に生まれていれば、BCD で相続です。この差、わずか 0.01 秒かもしれませんからね。いいですかね。0.01 秒の差でこうなるかもしれないですよ。で、こんな 0.01 秒でこんな差が起きるのは、ちょっと良くないなという気がしません？Dさん、かわいそうですね。胎児ね、0.01 秒生まれるのが遅かったから相続できませんと。これ貫いたらちょっとかわいそうだということになるので、ちょっとここは修正します。で、どういう感じで修正するか。4行目からですね。はい。一切の権利否定されるのはけしからん。ということで4行目から解釈入れておくといいですね。民法は以下の3つの場合に胎児も出生したものとみなす。としております。括弧の1番、4行目ね。民法は以下の3つの場合に胎児も出生したものとみなす。というところにチェック入れた上で、丸1、2、3、チェック入れておきますね。不法行為に基づく損害賠償請求721。から丸2で相続で886。で、丸の3で遺贈で965。はい。ということで、まあ、この3つの場面ではね、かわいそうだから、やっぱり同じように扱っていこうと。まさにこれ相続なので、いけるわけですね。はい。はい。では、相続可能というね、こういう形になります。はい。生まれたものとみなすということで、まあ、相続しうるのかなと。こういう感じになるわけですけれども、はい。ただし、これは微妙なケースもやっぱ出てきますよね。胎児といってもやっぱりね、流産という可能性がどうしてもやっぱ残ってきますんでね。そういう意味で、常にこれでいいかどうかとかね、その辺考えてくると、なかなかちょっと悩ましい問題が出てきます。で、括弧の2番ですね。問題の主題と書いてまして、ここちょっと解釈論、対立が出てきまして、問題チェックよかったら入れておきましょうか。はい、問題チェックを入れておきます。問題の主題、書き出しの4行ね、問題チェックを入れておきたいと思います。胎児が出生すれば、胎児中の事件について主体として損害賠償請求でき、で、胎児中に死亡した被相続人の財産を相続し、あるいは遺贈を受けることもでき、で、死産の場合には損害賠償請求できず、で、また相続することも遺贈を受けることもできない、という点については争いはないと。ということで、この4行ね、生まれてくればこうなる。生まれてきた時に亡くなっていれば、これはもうね、できない。これはもういいんだけれども、問題は、胎児の間にこれができるのかというところはよくわからないわけですね。で、胎児の間に誰がするっちゅうと、親がすることになると思うんですけども、親がしていいのか、これが次の問題になります。で、44ページ問題してくれておいてください。胎児の間に、母は胎児を代理して、損害賠償請求や示談、遺産分割などをすることができるのか。で、胎児の法律上の地位と関連して問題と。はい。で、ちょっとここは、まあ、具体的な事例が45ページにありまして、練習問題になるかなと思いますので、阪神電鉄事件とありますね。ここに問題チェックちょっと入れておいてもらってもいいかなとは思います。電車事故で死亡した A に、父と妊娠中の内妻の妻がおり、で、この両者が電鉄会社との間で、今後本件に関し一切の請求しないという内容の和解契約結び、親族縁者の総代として A の実父が胎児の分を含めて弔慰金の請交付を受けた。で、その後出生した子が損害賠償請求をした事案。はい。45ページのダイヤモンドですね。そこに問題チェック3行4行ね、入れてもらえるといいかなと思いますが。はい。これは45ページのところですね。2行目の末。A の実父が胎児の分も含めて弔慰金の交付を受けたとなってましてね。要はこれ、胎児のお父ちゃんになる人が、胎児の分も含めて、要は和解契約を結んだという、そんな感じになっております。で、この契約が、無効だとして、この出生した子が損害賠償請求しています。
いいですかね。この3条目の後半ですが、出生した子が損害賠償請求してるんですが、この請求の理由は和解が無効だと、こういう主張をしています。胎児の間にお父ちゃんが勝手に結んだ契約は無効だというね、こういう主張をしています。こう思ってください。えという感じではなかなかまだ繋がってこないかもしれませんけれども、はい、今回のところですね、すいません、これあれやね、昔の事案なので、B と内裁が追って、はい、お父ちゃんなくてじいちゃんやな。で、このお父ちゃんが電通会社との間で和解契約と、胎児さん B にしましょうかね。はい、 B の分を B の代理人として和解しちゃったんですよ。いいでしょうか。今回のところ事故がありまして、まあ実際にその後 B は出生してるんですけれども、ここで和解が成立してると、こういう感じです。で、先ほどのお話です。胎児については、一応生まれたものとみなすとは言うもののね。これ、生まれたものとみなすをもし文字通り読むと、和解は有効だと見てもいいかなという感じになりそうです。文字通り読むとね、生まれたものとみなす、つまりこの段階で B さんはいたものとして扱って、ここは和解契約の対象にするのも考えれるかなと、こうなるわけですけれども、生まれたものとみなすのは出生を条件としてという、そういう話とも取れるんですね。ちゃんと生まれてきたら生まれたものとみなして、この間のものも有効にしてもいいかなという感じになるわけですけれども、ここを掘り下げると、出生を条件ということは、出生まではまだダメで、生まれてきたらちゃんと生まれて、ね、生まれた、生きてたものとして扱ってやっていくと。はい、ここのところが微妙な感じになっていると思ってください。日本語としてね、生まれたものとみなそう、もし文字通り突き詰めていけば、それは確かにもう B は子供 B と扱っていいだろうというふうにも言えるかもしれないけども、出生を条件とした条文でもあると。だから生まれてきて初めて生まれた扱いとして遡って考えるというふうな見方もできるんでね。なので遡ってにするのかどうなのかというね、その辺のところがここの鍵になりましていきます。はい、すなわちの後ちょっと問題チェックね、さらに入れとくとより深まるかなと思います。はい、ちょっと深まるだかなということで、44ページ問題チェックさらに入れときましょうか。すでに生まれたものとみなすとは、
胎児中は権利能力はないが、ただ無事に生まれてくると胎児の時に遡って権利能力があったものとして扱うという意味なのか、胎児中でも生まれたものとみなされる範囲内では、で、次の行、権利能力があり、死産の場合に胎児中まで遡って権利能力なかったものとして扱うという意味なのか、どっちだろうと。いいですかね。胎児中の扱い、どっちとも取れるんで問題じゃいくね。どっちとも取れるよと。はい。ということで、まあ、すなわちのところですね。はい。生まれたものとみなすを、これ文字通りいけば、もう生まれた扱いとして、和解有効というふうに見ることもできるけれども、いやいやいやと。生まれてくるまではまだ生まれてないと。生まれてきたら、ね、遡ってあったことにしようと。生まれてくるまでの間はまだ流動的な感じというね、そう見るのかどっちなんだいというね、そこがまあ厳密にちょっと分かれてくると思ってください。はい。で、ここちょっとね、括弧書きのとこ飛ばしました。停止条件、解除条件と書いてあるところね、ここちょっと飛ばしましたが、停止条件、解除条件のところは、またね、7回目、8回目ぐらいでやって戻ってきたら分かるかなと思いますんで、今はちょっと保留にしといてください。とりあえずね、見方としては文字通り行くのか、生まれたものとみなすというか文字通り行ってもうね、子供と同等の扱いするのか、それとも生まれてくるまでは流動的な感じで点々点の状態にしておいて、生まれてきたタイミングで後で遡ってあったことにしようというね、そういう話なのかどっちというね、この辺が微妙になります。はい。で、筋道、一応判例の立場おすすめということで、この判例の考え方は前半の方の考え方ですね、流動的というね、そういう考え方を取っていきます。まあ、ちょっと判例が時代が時代なんでね、昭和7年ということで、死産の率もちょっと高かったというね、時代もあったのかなという気もしますね。なのでまあね、その、生まれてくるまでは流動的というね、そういう扱いをちょっとしてるというね、そんな感じの考え方になります。はい。ということで、筋道の中にちょっと理由チェック、結論チェック入れておきましょうか。はい。44ページ。はい。理由チェックをちょっと入れとこうかなと思います。はい。現行法上以下、理由ちょっと入れといてください。書き出しから理由入れときます。現行法上、胎児の財産を管理する法定代理人制度は存在しないと。で、胎児中に権利能力認めても、胎児の権利保護を図ることはできない。はい。ちょっと理由付けが若干こうね、堅苦しいところあるので、じゃ、ここからちょっと噛み砕きします。噛み砕きしますんでね。ここ、現行法上、胎児の財産管理する法定代理制度は存在しないと書いてますが、これ生まれてきたら親が親権者で代理すると、こういう制度はあります。生まれてくる前に代理できるという制度は現行法上ありません。まずここがベースにあると思ってください。生まれてきた後は親が親権者で代理できる、これはあるんですよ。生まれる前は代理制度はまだないと。で、こっから出てくる弊害何があるかっていうと、その後ね、胎児中に権利力認めても胎児の権利を図ることできないということで、言い換えたらこれ代理できる人がいないんですね。胎児中に法定代理という制度がないので代理できる人がいないと。いいでしょうか。で、代理できる人がいない、まあそれはね、生きてる他の大人たちがやればいいじゃんかと思うかもしれませんが、その根拠がないと。で、これ代理というのはこれね、悪い時には悪用されるんでね、悪用された時にそれを救済する制度もないんです。代理人制度がないからね、悪用された時に遡って救済する制度もないんで、それはちょっと認めるわけにはいかんかなと。今回の事例でいけばクソ親父ですね、これね、勝手に和解してるんですよ。こういうもし代理ね、認めてしまうとすると、この代理の悪用ですよね、代理の悪用なんかが生じまして、でこれで本人となるべき胎児の権利が害されるという場面が起こるんだけども、それを救済する術がないんだと。ということはどういうことかっていうと、認めるわけにはいかないと、こういう方向に入っていきます。はい。ここのところの鍵になってくるところですね、ここなんですけれども、ここにまあ書き出ししておきますけども、現行法上B の利益を図る制度が不十分。
B の利益を測る制度が不十分ということは、この生まれたものとみなす、これを文字通り読んじゃうと、生まれてきたものとみなすとは言っても、やっぱりやるのは実際上誰か周りの大人なわけですけども、悪用の危険が極めて高いと。こっちで行くとね、悪用の危険が高いわけだから、こっちではなくこっちと、こういう理由付けがここの2行の言いたいところです。生まれたものとみなして文字通り子供と同等の扱いするとなると、誰かが代理するとなるけれども、そこの代理するという時に悪用されるというリスクが高くって、結局は子供の保護が図れないよねと。なので消去法です。いいですかね。上の方の考え方を取ると、胎児の法定代理制度はない、胎児の利益保護を図るのは十分じゃないということで、上の制度は消去法で消える、よって下の方の制度でいきましょうというね、こういう理由付けだと思ってください。なので下の方、出世を条件として、ね、出世するまでは誰も触れない、こういうふうにしておこうと。出世してからね、その遡って胎児の分を分配しましょうとかね、そういう形にした方が胎児の利益の保護に、ね、図れることになるかなと。こういうことでね、ちょっとここは消去法的な理由付けと思ってください。はい、書き出し2行ね、理由付け、ちょっとね、噛み砕きで10分ほど使いましたけどもね、ここの書き出し2行ですね、要は生まれたものとみなすを文字通りいくと、こういう弊害があると。胎児さんの方が十分測れないというね、そういう弊害があるので、もう一個の方に行きましょうと。こうなります。よって以下、結論ね、よかったら入れといてください。胎児中は権利能力はない。で、無事に生まれてくると、胎児の時に遡って権利があったものとして、権利能力があったものとして扱うべきと。はい、ということなので、すなわちの後、まあ、これは同じ言い換えになりますけれども、行の真ん中からよかったら結論入れといてください。胎児を代理して損害賠償請求や示談分割の算定をすることはできないと。はい、胎児を代理してするというのはね、これもね、本に測る制度はないからダメなんだと。なので、もう生まれてからもやりましょうというね、そういう扱いにしましょうと。こういうことですね。生まれてからもう一回遺産分割しましょうとかね、生まれてからちゃんと分配しましょうというね、そういう方向でいきます。生まれる前に何かこうね、胎児の代理でやる、これはできないぞというね、そういうふうに考えておいてください。はい。ということで、アドバンスの中全部 T マーク入れといてもらえるといいかなと思うんですけども、皆さんにお勧めしたのは、カッコの B の停止条件説判例というね、こちらになります。で、まあ、カッコの A 見たい方見てもらう結構ですけれども、実説にしない方がいいかなというね、これ、司法試験のね、問題なんかでは、論文試験は基本的に判例に立って考えるというね、これがお勧めされます。で、判例に立たない場合は、判例に立たない理由を説明して、自分の見解書くということになるので、論文の分量が必然的に増えます。いいですかね。判例はこう言ってるけども、判例はおかしいから実はこうするということで、覚えるのが倍になる、書く分量も2倍になる、最後まで書き切れるかよくわからなくなるというね、そういうリスクがあるので、まず判例説で論文は書く、こういうふうに意識しておいてもらった方がいいかなと思います。で、択一でも正解は判例で判断していきますんでね、そういう意味でもやっぱ判例の方をまずベースにして学習するというね、そういうふうにしておいてもらう。そのためにアドバンスの括弧の A は一旦保留ペンディングね、括弧の B だけね、実説として見といてもらったら十分でしょう。はい、ということで45ページのダイヤモンド阪神電鉄事件ね、この事例ではどうなるかというと、もちろん損害賠償請求ね、子供の損害賠償請求はできると、和解は無効だ、なので損害賠償請求できるというね、そういう結論になってくるよと、こう思ってください。はい。過去の3番、まあいいや、ほっといてもらったら一緒。青文字でもないのでね、ほっといてください。はい。横の3番、横の権利能力の周期とありますが、これかなり哲学的なお話でね、人の死はいつか、いつでしょう。まあ心臓止まった時とかね、そんな風になるかもしれませんけども、まあここのところは本当に哲学の話になりますんでね、深入りはしない。とにかくまあ死んだらな、とりあえず権利能力は終わる。でもいつが死亡かわからないというね、そう思っててもらった方がいいかなと思います。はい。ということで横の3、縦1、括弧1、返してくれておいてください。自然人の場合、死亡時が権利能力の周期と。で、死亡って一体何で判断するかというのはここも書いてない。もうこの辺も深入りしない。哲学、医学の話ということで、もう法律学の話ではないということを置いといてください。はい。でも法人の場合、法人についても死んだってのがありましてね、ちょっとここはまあ担当用の知識になるかな。括弧の2番、解釈と伸ばしておいてください。法人の権利能力の周期、生産欠領時と。はい。まあ、これも択一用の知識かなというね、そんな感じがしますけれども、法人の死亡って言ってね、簡単にまあ言いますけれども、まあ、法人ってことは、例えば典型的にはこれ会社、これが法人の一つの例になりまして、はい。ちょっともうここはもうかなり実務的な話なんでね、ふーんと思って聞いとってもらったら結構ですが、会社が死ぬ、まあ、会社の生産、会社が死ぬっていうのはまあ会社ね、生産するということではあるんですけれども、会社生産するって結局何なのっていうと、財産売って金に変えると。
財産売って換金します。でプラス債務を弁済すると、こんな感じになります。まあ生きてる会社だとね、銀行からお金借りてるとか、あるいはこうね、取引先とのね、その代金の支払いがまだだとかですね、そういうふうなこうね、なんか終わってないね、その生産、まだ、必要なものがたくさんあったりするんですよ。で、財産は売って換金する。で、売ったお金で債務は弁済するというね、これをやっていく。これが生産なんです。で、これが全部終わったときが生産結了と。こう思ってください。いいですかね。この全部の換金、弁済、全部終わって生産結了と。こんなふうにね、言っていくと思ってください。はい。ということで、まあ、換金弁済ですね。これらも生産というね、そんな言い方をしていきます。で、これで返せ、借金返しきれなかったらどうなるかというと、その時にはね、また破産とかそういった別の制度があったりするということでして、ここは、ね、特別ね、一応生産というのは、お金に変えて弁済するというね、こういう制度を生産と言っていくよと。はい。まあ、あんまり深入りしなくて結構です。で、この辺も実務家でもね、あまり知ってる人いない、ね、いないってことではないけども、少ないかな。やったことがある人は少ないかなというね、そういう制度であります。はい。ということで、まあ、1番、この3番のところはそれで終わりにしておきましょう。はい。ということで、まあ、あまり権利能力自体がね、いろいろと議論になるということはそんなに多くはないかなというね、ところでありますが、はい。それに比べると少し、一応論文の対策必要になってくるのが45ページ第2巻かなという感じになります。はい。第2巻、意思能力とありまして、一応ランクは A にしといてください。はい。ということで、まあ、意思能力、一応生まれたら、権利能力はあったということになるんですけどもね、3歳の子供、を想像してください。で、3歳の子供にですよ、悪いおじやじ、ね、悪いおっさんが近づいてきてね、何々ちゃん、何々ちゃんと、あんた、おばあちゃんの相続したんだって。で、あんたの持ってる財産と、私の持ってこのアメちゃん、ね、スペシャルなアメちゃん、交換しませんかとかね、こういう悪い大人が近づいてくる可能性があるわけですね。で、もし、権利能力という制度だけだと、これ大変なことになると思ってください。3歳の子供と悪い大人との間で土地とアメちゃんの交換契約なんちゅうのをね結んでしまったと、こう思ってください。で、契約っていうのは口頭でも成立すると言われてましてね、何やっちゃ土地、別にこの土地美味しくないしいいよと、それよりもね特別に美味しいやめの方がいいやとかね、いやそんな感じで交換契約やってしまうかもしれませんが、これはちょっとダメですね。いいですかね。なぜダメですか。交換するとまあ、もちろん交換したものの引き渡し義務を負うんですけどね、義務を負うことが正当化されますかというと、まだ子供に自由な意思決定できるようなものがありませんからね、私的自身の原則からしてまずいと思ってください。いいですかね。義務で拘束されるのは自由な意思で決めたからだですけども、まだ自由意思を尊重できる域に達してないですね。はい。ということで、この自由意志を尊重できる域に達してない人の行為は、それは有効というわけにはいきませんねということで、無効にしましょうと、こう思ってください。はい。ということで、まあ、自由意志を尊重できる域に達してないということでね、ここは私的自身の原則からしてまずいぞ、というね、そういうことになります。で、一応理由としてはこれ、私的自身の原則ね、これが理由付けになってくるかなと思ってください。はい。ということで、横の1ですね、意思能力に関するお話ですが、これ3条の2という条文があるんでね、ちょっとこちら簡単に見ておきましょうかね。民法の3条の2。はい。3条の2というね、条文ちょっと見ておいてください。はい。A3 条の2、法律行為の当事者が意思表示したときに意思能力有しなかったときは、その法律行為は無効とするというね、こんな条文になってますね。意思能力を有しなかった、無効とするということでね、とりあえずその自由意思を尊重できる域に達してないからね、無効にするというね、これが制度趣旨ね。制度趣旨はここになります。自由意思を尊重できるような域に達してないからっていうね、これが3条の2の趣旨と思ってください。はい。
もちろんここの能力のね、条文ですので使い方としてはね、契約の請求された時に無効だとして拒む、ね、このやり方と渡してしまったものを無効だから返せというね、この使い方の2種類ですね、この返還請求とそれからね、請求を拒むというね、この2つの場面で使えるよというふうには思っておいてください。はい、ということで横の1さっと返してくれといてください。意思能力、事故の行為の結果を弁識するに足るだけの精神能力で、3行目、およそ6、7から10歳の子供の精神能力はいると。で、その後米印も入れておいてください。意思無能力とは、例えば幼年から高度の精神病とか、あるいは泥酔により自分の行為による権利義務の変動の結果を理解できない場合と。はい、ということで、まだね、どうなるかがわからない年齢とかね、どうなるかがわからない精神状態ね、これは意思無能力というね、そういう扱いをしていくよと思ってください。自分のやったことがどうなるかというね、その結果が予測できない。まあ、5歳、6歳がなるとね、初めてのお使いとかいう番組あったりしますよね。お使いでね、なんかこうね、物買ったらお金渡さなきゃいけないとか、その辺が分かってくるのは5、6歳ぐらいというね、そんな感じでして、そこにまで至ってなければ意思無能力というね、そういう扱いをしていってください。はい、次のページ行きまして、効果、横の2番で。はい、横の2番効果、1行目の末に返してくれときましょう。法律行為は無効となる、3条の2と。で、意思能力のないものが契約等の行為してもそのものに効果帰属することはないから、意思無能力者は現に利益を受けている限度において返還の義務を負う。で、121の2の3項と。はい、まあ、ちょっと復習時にね、ちらっと121の2の3項ね、読んでてもらったらいいかなと思いますが、まあ、意思無能力とりあえずね、拒めるし返せと言えるしとね、そんな感じになってくると思ってください。はい、でここの、まあ、意思無能力者の保護というね、そこがまあ制度趣旨ではあるんですけれども、はい、さあ今回の場合の事例でね、こちら側、これに着目しましょうか。はい、まあ今回のね、悪い大人の方はね、アメちゃん交換したね、そういう大人ではありますけどね、ちょっとねこの交換してもらった土地がものすごい土壌汚染ありまくりで、もういやいやこの土地ということで、悪い大人の方から契約の無効を主張できるか、これちょっとよくわからんですね。無効、今のところは3歳の子供に着目して、3歳の子供がかわいそうだから無効とこうしてきたわけですけどね、悪い大人の側が、いや3歳の子供と契約したあなた意思能力がありませんよね、だから無効にしてくださいと言っていいかどうかですね。なんか変な気しません？いいですかね。相手方が無効を主張する、なんだか違うぞって感じしません？お前言うってやつですよね。あんたが言うわけじゃないよねとね、あんたが言う資格はないよねというね、そんな感じしてきますよね。なのでここはちょっと問題チェック入れてもらえるといいかなと思います。あ、問題チェックごめんなさい、問題チェック理由と結論かな、ごめんなさい、なんですが米印の下側によかったらちょっと こう書いておいてください。無効の主張権者、すいません、これに問題チェックちょっと入れておいてください。書き足して問題チェック入れておいてください。無効の主張権者、はい、無効の主張権者というところに問題チェック入れた上で、はい、ここは理由と結論を入れておきましょうか。はい、書き出しから理由チェックよかったら入れておいてください。事務能力による無効は表意者本人の保護を目的とする。はい、表意者本人と書いてますが、まあ、これは無能力者の保護と思ってください、ね、表意者本人と書いてますが無能力者の保護ですね、これが趣旨です。で、無能力者を守ろうという理由ですから、無効の主張できるのも無能力者側しか無効主張ができないというね、そうした方が自然でしょうという感じになってきます。はい、ということでその後結論入れておいてください。無効主張ができるのは意思無能力者たる表意者側のみ。はい、無効の主張できるのはね、相手は言えない、ね、そういうふうにしておいてください。はい、ということで、まあ、ちょっとインプットのね、1回目の講義としては、まあ、46ページのここまでという形にしておきましょうかね。一応2回目、行為能力からというね、そんな感じにしていきます。で、ちょっとまあね、第1回目の前半の方でね、予告してた通り、ちょっと復習の仕方とかのお話をね、最後にして終わりということにしたいと思います。はい、早速ですが、ちょっとまたね、レジュメに戻りますけれども、レジュメの5ページかな。はい、レジュメの5ページ戻っていただきまして、
はい。まあ、復習の仕方は、まあ、いろいろとね、あるし、まあ、人それぞれね、いろんな復習の仕方があっていいかなという気はしてますけれども、まあ、一応、私の授業のコンセプト自体はね、このテキストをいろいろとこうね、アレンジして、最高のテキストに仕上げていくというね、そういうコンセプトでやってますので、とにかくまあ、このコンセプトに従ってね、やっていただきますと、まあ、大丈夫です。まあ、とにかくまあ、要はテキストで、チェック入れた箇所とか、板書した箇所ですね、そこの読み直しをして、納得する。これがすごく大事な復習のポイントだと思ってください。で、一応、最低限と、それからできたらやってねっていうね、この2つに分けてね、その後レジュメ5ページ書いておりますけれども、まあいろんな問題解くのはまだまだ先で結構です。問題解けるようになるのはね、だいたい2ヶ月ぐらいはね、ちょっと民法やってからかかるかなと思いますんで、問題解くよりはまずは目の前のね、とりあえず一応ね、復習しっかり納得するというところと、あともし可能であればこの復習用教材ね、ありますので、この復習用教材、ちょっとまあ今日ね、今ね、印刷して持ってる方は1ページなんか開いていただきますと、はい、レジュメの1ページ見ていただきますとね、まあ、Q&A の Q ばっかり並んでる感じになっています。まあ、一応上の方から行くとテキストに入る前にのところで1番ね、民法の問題の検討の仕方とかね、そんな感じで書いてますが、これどう考えるかというと、時系列とか整理して、原告の立場で主張を整理して、で、次被告の反論を考えて要件検討と。まあ、この辺の順番ね、解説してくれたと思うんですけども、そういった解説してくれたとかね、あるいは板書で書き足したというところの大事なところですね、これの Q をここに入れてます。で、この Q の A を思い出せるようにするというのがね、復習のまず一つのやり方かなと思います。で、この中に、セブンサミットに入ったところで第1章の2で支配権とは、でとはと書いてるところは定義なんですけどもね、このとはのところは、別に米印が振ってある1番指摘事実の原則、これは言えるよう書けるようにすぐしてほしいところであるんですが、とはとなってるけど米印振ってない、これは言い換えるとなんとなく内容が理解できればいい、ね、なんとなく内容が思い出せるかどうかね、それをやってみると、そういう感じにしてもらったらいいですね。支配権で何だっけ、自分の意思だけでやったかな、これ、ね、なんかキーワードだけでも出てくるとね、そんな風になってもらえるといいよっていうのが、このね、米印をしてないとはのね、部分の復習です。で、こういったところがね、まあ、解説していく部分であれば、もちろんね、覚えてるようになってきたら、まあ、もちろん理想ではありますけども、とりあえずまず納得する。で、出てくるように、まあ、一応してもらえたらもちろんいいですが、そういう意味では、まあ、ここの最後のね、復習教材の使い方ですけども、暗記できたかどうかのチェックのね、その、使い方できると思いますんで、ある程度こう、勉強進んでからね、使うのもありですが、まあ、1回目からね、各、復習項目はここだと、重要なところはここだというね、その指標として使ってもらえたらいいかな。で、一応最終的にはここ全体がね、覚えれるようになると理想的ではありますけれども、ランク付けしましたんで、ランクに応じて、自分なりにやってみてください。それからね、1週目ではまだいい、2週目でやるとかね、そういったところについては一旦飛ばすというね、そういうやり方をしてみてください。で、あと、もう一回、レジュメ5ページの方戻りますけれども、はい、あと2、3分ほどで終わりますけれどもね、最低限の到達目標と書いてあるところありますけども、とにかくまあここ書いてるのは納得してくださいってことです。チェック入れたかその納得ね、これものすごく大事というふうに思ってください。1番、ね、これがものすごく大事なところになります。プラス時間に余裕がある限り条文は絶対引いてください、ね、一緒に読んだ条文はもちろんのことではありますけれども、条文見て可能ならば趣旨要件効果を想像すると、そんな感じですね、要件何、効果何、まあ、ここは見たらわかりますよね。で、趣旨何だったっけとかね、その辺をちょっとね、練習してみる、これはもうありかなと思います。で、あとは問題チェック箇所についての復習の仕方ですけどね、3番のところ、ね、問題チェック箇所については今日2回ぐらい出てきたかな、できてますけども、まずは原告の主張何かな、で、その要件通るかな、で、次被告の反論何かな、で、通るかなと、この発想しなきゃいけないんですけども、そのまあ、いわゆる論点になってくるとね、それが一体原告の主張、被告の反論のどこに出てくるか、これをちゃんとね、把握しておいてくださいね、権利内容やったら被告の反論のところで出てきたよとかね、そんな感じですね。で、あるいはその、対人のね、権利能力の問題であれば、あ、和解が無効だからね、損害賠償請求するという、こういう形だったんで原告の主張のところで出てきたなとかね、そういうふうにちょっとこうね、整理して、で、そこであと理由結論ね、理由を見て結論出てくるようにする、あるいは結論を見て理由が出てくるようにするとかね、そういう復習をやってみてもらったらいいかなと思います。はい、ということで、まあ、あとはまあ理想的なところはね、書くですね、プラスより良い到達目標のところは実際この後ね、書くという作業ですね、ここから先のところはまあどうしてもこうね、デジタル化が進んでおりますんでね、書かないというね、そういう人もいたりはするのかなという気がしますけれども、可能な限り文字に書いてみるね、もちろんデジタルね、の、中も、なんだ、シート上で書いてみるとか、ね、それもありかなと思いますけれども、とにかく書くという作業が暗記を促進するね、そういう効果がありますので、まずは読んで納得
で、時間入力があるならば、さらに書いてみるというね、そういう練習をしてみるとね、かなり、まあ一応入ってきやすくなるのかなというね、ところあります。まあ一応ね、復習の仕方として一応5ページ、6ページにかけてね、書いておきましたんで、またよかったらね、この午後の講義の始まりまでにちらっと見ておくというね、そんな感じしてもらえるといいかなというふうには思います。はい、あとは、情報散乱しないようにしておいてください。一元化ね、とりあえずあっち書いてこっち書いてとかね、そういうことしないようにね、大事な情報書き込むのはテキストに一本化するとかね、そんな感じしてもらえるといいかなと思いますし、あと、セブンサミット思いたいですね、これね。毎回毎回、まあ一応この一冊持ってくるとね、結構まあ大変なところあるとは思うんですけれども、実はこれバラせます。で、まあ去年のクラスの方は結構半分ぐらいね、バラしてたかなって感じがするんですけれども、これ結構ね、ノリで固くくっついてるように思うかもしれませんけども、例えばこう真ん中のあたりをね、えいやーってやってみるとね、結構簡単にペリペリペリと剥がせるようになってきます。で、これ剥がして26穴ですね、開ける道具、一応レックにも置いてありますけども、それで穴開けて、で、ファイリングするっていうね、そういうまあ一応原始的な方法ありますし、あとね、インデックス貼るとね、結構いいですね。テキストね、インデックスで、タイトル、まあ、そんな細かくインデックス貼る必要ないかなと思いますけれども、まあ、今日のところであれば、例えばこうね、民法総則、なんだ、今日のところでいくと4、大体まあメインになってくるところでいくと34ページ以下ですけども、まあ34ページのあたりね、例えばこうね、インデックスで指導原理とかね、そのインデックス貼っとくとか、で、あるいはこうね、ちょっと進んで、42ページかな。42ページのところやったらね、そこからあとね、自然人と法人と大きく分かるんで、自然人とかいうね、そういうインデックス貼っとくとかね。そんな感じでちょっとね、インデックス貼るとかいうのも結構ね、復習するときに同時にやってもらったらね、結構いいかなという感じがしますんで、まあ、可能な限りで結構ですので、そういったね、まあ、このテキストを、まあ、最高のね、相棒にしてもらえたらいいかなというふうにね、そういうふうに思っております。また、いろんなね、質問事項とかね、あるいはこうね、どうしたらいいかなとか、勉強方法とか、復習仕方とかね、個人的に聞いた方、全然遠慮なく聞いてもらったら結構ですしね。あとはまあね、YouTube なんかにも、ガイダンスでね、復習の仕方とかいう話もね、ちょっと載ったりしますんで、よかったらそちらの方もね、参照してもらえたら嬉しいなとは思っております。はい、ということで、ちょっと前半ね、若干ちょっと押してしまいましたけれども、一旦ここで集計ということにしたいと思います。ということで、民法第1回これで終わります。どうもお疲れ様でした。